お兄さん大変です。姉からこの連絡が行く頃には私はもうこの世にいないでしょうって LINE が。え？姉はこんなタチの悪いいたずらはしません。何か知りませんか？実は先週ユミが家を出てね。どうして？それがわからないんだ。奥さんが家を出たのに何も知らないの？いなくなる前の日までは特に変わったところもなかったのに、買い物に行くと出かけてそのまま行方不明になったんだ。何か情報はないんですか？県南の海の崖にユミのカバンと靴が残されていたと警察から知らせが来て。そんなバカな。美穂ちゃんにも連絡しようと思ってたところなんだ。嘘よ。姉は命を粗末にするような人間じゃないわ。もちろん遺体が上がったわけじゃない。そんな言い方やめてください。無事を願ってたんだが、ユミからそんなラインが来たならやはりもう。いいえ、姉は生きてます。絶対。そうだね、僕も生きてると信じたい。お兄さん、姉と喧嘩でもしたんですか？え？実は少し前に姉にしばらく会えないと言われてて、何かあったのかと聞いたんですけど。濁されたから夫婦喧嘩でもしたのかと。それはないよ。だったらどうして？いつもとても仲良さそうに見えたから幸せなのかと。そうだよ、僕たちはうまくいっていた。でも姉は家を出たんでしょ？何か悩みがあったのかもしれない。どういう意味ですか？他に好きな男ができたとか。まさか姉の浮気を疑ってるの？考えたくはないけどね。ありえない、姉は浮気なんてできる人じゃない。けど携帯電話を肌身離さず持ってたし、長い間それをいじってる時もあった。それっておかしいだろ。まさか。僕は無骨な男で仕事ばかりで寂しい思いをさせたのかもしれない。不満があったのかも。姉は浩二さんと結婚してとっても幸せだと言ってたし、もし何かあったとしても話し合ったはずです。そうだよ、何かあるなら言ってほしかった。それに結婚してまだ1年ですよ。浮気なんて考えられない。落ち着いてくれ、僕だって戸惑ってるんだ。あ、そうですよね、すみません。妹にも言えないような悩みだったのか。だとするとよほど切羽詰まって思い詰めてたのかもしれないな。そんな。とにかく今はユミの安否の確認が先だ。確かにそうですね。警察に頼りきりじゃなくて自分でも探してみるよ。私もそうします。私は美穂、28歳。家族は2つ年上の姉だけです。両親は数年前に事故で他界しましたが、資産家だったので多くの遺産を残してくれました。そのおかげで不自由なく姉と支え合って生きてこれたのです。その姉も1年前に結婚。同じ会社で知り合った浩二さんは優しくてハンサムでとてもお似合いの夫婦だったのですが、まさかあんなことになるなんて。幸せな生活から一変した日常、それは恐ろしい破滅への始まりだったのです。3日後。あなたが今現在どこにいるかがわからないから先にお願いするわ。驚いても声に出さないで。え？そしてもし夫の浩二がそばにいても絶対に見せずに続きを読んでください。生きているの？そうよ。でも喜ばずにしばらくは悲しむふりをしてちょうだい。特に夫の前では。今どこにいるの？質問は後にして私の頼みを聞いてほしい。何があったの？私は浩二と義母に騙された。あの人は私を愛してなんかなく、ただの金目当てだったの。姉ちゃん、どういうこと？結婚してしばらくすると浩二と姑は私から通帳もカードも取り上げ、母の形見の着物や貴金属も全て売り払われてしまったの。何ですって？私は朝から晩まで家事をし、さらにパートに行き、収入も管理されてしまった。その金で奴らは贅沢をするのよ。ひどいじゃない。さらに夫は浮気もしてる。姉ちゃんが出て行った理由に他に好きな男ができたのかもって言ってたわよ。私を悪者にしたいんでしょうね。ひどい。
最初からお父さんたちが残してくれた資産が目当てだったみたい。その時期だけは優しくて素晴らしい恋人だった。何それ、最低。半年で嫌気がさして離婚したいって言ったんだけど、ひどく責められてね。殴られ蹴られてしばらく動けなかった。あの男、許せない。そのまま逃げるのも尺だったから、そこから半年我慢したの。どうして？夫に従順なふりをして証拠を集めるため。はいはいと何でも従いながら、たまに反抗して全てを録画したわ。だからここしばらく会えないって言ってたのね。ええ、怪我もしてたし痩せたし、全ては演技だけど、美穂にそんな姿を見せて心配をかけたくなかったから。そうだったんだ。だけど最近身の危険を感じるようになったの。階段から落ちたり、自転車のブレーキが壊れていたり。嘘。浩二は私が証拠を集めているのを気づいたのかもしれない。え？証拠があれば浩二は逮捕される。当然離婚になるし、慰謝料も請求される。その前に私を亡き者にしようと考えてもおかしくないやつよ。そんな悪い人間だったんだ。完璧にこっちが有利に離婚できる証拠が集まったら弁護士に相談するつもりだったけどね。先に逃げて行方をくらますことにしたの。だから身元のわかるものを崖に置いて。そうよ、飛び込んだように見せかけたってわけ。そんな危ないことしないでよ。実際に飛び込んだわけじゃないし。やだもう、崖の上でカバンや靴を置いてる姉ちゃんを想像するだけで嫌。ごめんね。で、ここからが本題なんだけど、銀行の貸金庫に証拠の画像や動画音声なんか全て預けてたの。そうなんだ。生活費の通帳やカードは取られたけど、結婚前の貯金や遺産の通帳なんかも貸金庫よ。それを渡さないものだから、余計に工事と姑に強く当たられたわ。姉ちゃんの金なのに取り上げようとするなんて。その証拠の品はもう金庫から出してある。それで美穂にそれを渡したいから、工事には絶対内緒でここへ来てほしいの。どこ？一軒だけ処分しないで残したお父さんが建てた別荘よ。あそこね。そこで証拠を渡すから、まずはそれを警察に持って行って。姉から送られてきた、もしかして危険な目に遭わされたかもしれないって訴えてほしいの。わかったわ。警察のマークがつけば、あの鬼畜も手を出せないでしょ。そうだね。あとはお隣の木村さんがスピーカーおばさんだから、姉がひどい目に遭ったらしいとそれとなく話してほしいの。きっとご近所にすぐに伝わる。任せてよ、そしたら離婚できるね。実はね、浩二がちらつかせた署名入りの離婚届があるの。何それ？ずっとね、離婚されたらお前が困るぞ、自分がいないと生きていけないぞって言われてきた。わざわざそれを言うために署名した届けを持ち出してくるの？そうよ、証拠を取るためにはいはいって言うことを聞く私を洗脳できたと勘違いして、離婚しないでってすがるとでも思ってたんでしょ。バカじゃないの。私もさっさと逃げればよかったんだけど、証拠収集に躍起になってたらこっちの身まで危うくなっちゃって。わかった、協力するよ。絶対に許さない。本当に好きで結婚したのに、最初は彼のあまりの変化にすごく悩んだわ。姉ちゃん、自分が悪いからだとか、子供ができたら変わってくれるかもとか、いろいろ考えたんだけど、姉ちゃんが悪いわけないよね。すっかり100年の愛も冷めちゃった。ちょ、切り替え早。でもようやくいつもの姉ちゃんに戻ったって感じ。美穂と連絡できてほっとしたのかも。あんな男と無駄な時間を過ごしちゃったよ。素が出たね。そう、本当に生きてて安心した。じゃあ言われた通りに動くね。あの最低男、社会的に終わらせてやるわ。頼んだわよ、任せて。2週間後。おい、何しやがった、返事しろ。何ですか？警察に余計なことを言っただろう。俺がユミをどうにかしたって。事実を提出しただけです。嘘つけ、警察は俺がユミを崖から突き落としたと疑ってるぞ。あの証拠を見ればそうなるでしょうね。俺はやってない。でも姉を殴ったのは事実よね。知らないな、言いがかりだ。
とぼけないで。お前こそうちの近所に来て余計なことを喋ったのを訂正しろ。会社にまで話が広がったんだぞ。それならすぐにクビね。ふざけんな。エリートなんだっけ。イケメンで優しくて仕事もできる。仮面が剥がれちゃってもうご近所歩けないわよ。クソが。再就職も難しいんじゃない。ユミは自分で身を投げたんだ。悲しいのはわかるが俺のせいにしないでくれ。いいえ、あなたが姉を追い詰めた。証拠の動画を私も見たわ。姉に手を挙げて罵って、あんたもその母親も鬼よ。くたばったやつの復讐ってわけか。遺体は出ていないんじゃなかった。どうせ魚の餌になってるさ。よくそんなことが言えるわね、かわいそうな姉ちゃん。ユミがくたばっちまった以上関係ないね。警察だって俺に何もできやしない。証拠の動画まで残してた用意周到な姉が本当に自分で命を絶ったって信じてるの。何？あんたら鬼畜のせいで、あざだらけ、傷だらけだったよ。しかも痩せ細ってさ。まさか生きてるのか。あんなに綺麗で優しい姉ちゃんによくもひどいことしたな。絶対に許さないから。俺がやってないのはユミが一番知ってるはずだ。生きてるならさっさと戻ってこい。どこにいるんだ。慣れ慣れしく姉ちゃんの名前を呼ばないでよ。もう他人なんだから。え？お前みたいな役立たずは俺に離婚されたら生きていけないだろうって姉ちゃんに離婚届をちらつかせたらしいじゃない。それは姉ちゃんを洗脳できたと勘違いして丁寧にハンコまで押して投げつけたんでしょ。それ提出しましたんで。マジか。姉ちゃんはあんたが思うほどバカじゃないし弱くもない。あんたみたいなカス男が姉を洗脳しようなんて笑っちゃう。ちょっと待ってくれ、俺はユミを崖から突き落としたりしていないんだ。姉ちゃんは今警察に行ってるわ。後の言い訳は警察ですればいい。嘘だ。姉ちゃんに怪我をさせた罪は償ってもらうわよ。まあ、待ってくれ。くたばれば遺産が手に入るのにって言ってるあんたの声もバッチリ録音されていたわ。逮捕は時間の問題じゃない。そんな、助けてくれ。離婚届はもう提出したし、あとは慰謝料と財産分与の話だけど、弁護士から連絡が行くんでよろしく。おい、話を聞いてくれよ。後日談。義兄と姑は姉に対する暴力で逮捕されました。事件発覚から義兄の一族からも絶縁を叩きつけられているとか。もちろん会社はクビで無職になり、前科持ちでは再就職もままならないようです。近所でも噂話が事実だったと広がり、昼間は買い物へも行けず、二人とも家にこもっているそうです。姉は怪我も治って元気になり、すっかり立ち直りました。嫌な過去とは決別し、今は二人で楽しく暮らしています。旦那さんがお姉ちゃんを殺そうとしてる。ちょっと冗談はやめて。本当なの、私聞いたんだから。いつ、どこで。先週お姉ちゃんたち実家に来たでしょ。その時お兄さんが電話してたの。なんて言ってたの。あの女来月で30になる、ババアはゴミ、さっさと葬って生命保険をもらうんだって言ってた。高光がそんなことを。気をつけて、あの人マジでヤバい。いきなりそんなこと言われても信じられないわ。本当なの、妹の言うことが信じられない。そういうわけじゃないけど、高光はお医者さんよ。そんな彼が人を殺そうなんて思うはずないわ。ましてや素直なんて。医者だから善人ってわけじゃないんだよ。でも私たち結婚してまだ1年半よ。30過ぎた女が嫌ならもっと若い子と結婚すればいい話でしょ。それは私もわからないけど、もともと保険金目当てなんじゃない。そこそこ贅沢できるくらい稼いでくれてるわ。こんな時に自慢。そういうわけじゃないけど、とにかく早く離婚した方がいい。お姉ちゃんが危ない。うん、でも死にたいの。そんなはずないでしょ。でも殺すって一体どうする気なのかしら。医者だからね、きっとバレないようにやるつもりじゃない。そうなのかしら。最近変わったこととかない？彼がやたらと積極的に料理を作るようになったくらいかな。
それだ、じわじわとやるつもりね。え、料理の味とか変じゃない？彼一人暮らしもしてたから料理上手よ。無味無臭の何かを入れてるんだわ。ドラマの見すぎじゃない？お姉ちゃんはなんでそんなに能天気なの？私がこんなに心配してるのに。ごめん、そうだよね。一日でも早く離婚して。なんなら私が紙もらってくるよ。でもすんなり離婚に応じてくれるかな？だったら私に考えがある。何？私がお兄さんを誘惑してお姉ちゃんと別れたいって思わせればいいんだよ。そんなことしたらゆめ子が危なくなるんじゃない？大丈夫よ。誘惑しても付き合わなきゃいいでしょ。そうかもしれないけど本当にいいの？もちろん任せて。お姉ちゃんにはずっと悪いことしてきたから、これ償いになるかわからないけどやらせて。ゆめ子、ありがとう。そうと決まれば早速行動あるのみ。無理だけはしちゃダメよ。わかってる。お姉ちゃんはさっさと離婚の準備準備。2ヶ月後。ポンコツアホお姉ちゃん、離婚オツです。おかげで高光さんとの婚姻届出せました。え？私の話信じるとかマジバカなんだけど。何も学んでないね。どういうこと？優しいお医者様の高光さんが人を殺そうなんて思うはずないでしょ。頭おかしいんじゃない？騙したの？騙したなんて人聞き悪いな。作詞と言ってほしいわ。3年前私から夫を奪った時、もうやらないって言ったわよね。忘れた。あの言葉信じてたのに。マジバカじゃん。そういうところ爪が甘いって言ってんの。かわいそうに。医者の旦那様手放すなんてひどい。高光さんは私を選んだの。あんたは1ミリも愛されてないゴミってことよ。なんで？ゆめ子は私から奪った社長の元夫と付き合ってたんでしょ？ああ、あの男？付き合って3ヶ月で捨てた。社長のくせにケチなんだもん。はあ？その後の実業家の彼も1ヶ月だったかな。体臭きつかったから。それからも何人かと付き合ったんだけど、ピンと来なかったんだよね。だから高光を狙ったっていうの？正解！医者旦那なんてお姉ちゃんにはもったいないしね。最低。私はね、お姉ちゃんが不幸になって、私がお姉ちゃんより幸せになれれば何でもいいの。そんなに私が嫌い？大っ嫌い。不幸のどん底に落ちて死んだらいいと思ってる。いつもいつもお姉ちゃんは美人で頭良くて、みんなにチヤホヤされて、ほんとムカつく。ゆめ子だって可愛いっていつも言われてたじゃない？顔だけでしょ。学生の頃私が好きになった人はみんなお姉ちゃんのことが好きって言ってた。そんなの逆恨みもいいところじゃないの。うっさいな。私はね、あんたが憎いの。中学高校とずっと好きだった伊藤くんに、お前がお姉さんの方ならよかったのにって言われたこと忘れない。ゆめ子、あなた、ここまでされても私を罵らないお姉ちゃんも嫌い。ねえ、二度も旦那取られて悔しいでしょ。ねえねえねえ。悔しい？むしろ嬉しいわよ。は？高光をもらってくれてありがとう。あんたこそ気をつけなよ。あの人マジでヤバいから。どういうこと？ああ、でも気をつけろなんてもう遅いか。結婚しちゃったんだもんね。何よその意味深な発言。話すより見てもらった方が早いかな。5ヶ月前。今月の生活費1万机に置いといた。ちょっと待って、食費光熱費合わせて1万なんてどう考えても無理よ。先月みたいに貧相な飯なら来月は5000円にする。そんな金額じゃ何も買えない。ならお前はもやしでも食ってろ。そうすれば俺の食費だけで済む。なんでそんなこと言うの？少し前まではこんなこと言わなかったじゃない。そんなのお前が悪いからに決まってるだろ。え？何が買い物ついでにカフェだよ。ふざけてんのか。
あれはお隣さんに誘われて断れなかったの。旦那様が仕事をしてるのに無断で出かけるなんていい気なもんだな。お前はおとなしく家で主婦してればいいんだよ。ご近所付き合いも大切だと思うんだけど。しなくていい。主婦はそういう付き合いすると浮気する。しないわよ。する。しない。そうやって意地張るところは怪しいな。お前すでにやってるな。してないってば。よし決めた。お前今後一切家から出るな。え、買い物は？なのネットスーパーでいい。そんな。家から出ないなら1万から今までの交通費分回収する。勘弁して。そもそも今までもほとんど徒歩だから交通費なんて使ってない。うるせえ。あと帰ったらリビングに鍵をつけるからな。嘘でしょ。今度から俺が帰るまでそこから出るな。トイレはどうするの？我慢しろ。無理よ。それにネットスーパーの荷物も受け取れないじゃない。俺がいるときまとめて買って受け取ればいい話だろ。家から出ない。だから鍵つけるのだけはやめて。ダメだ。そんなに信じられないならカメラでも GPS でもつけたらいい。 GPS は家に置いておけばわからない。カメラも編集とかでなんとかできるからな。そんなことするわけないでしょ。そうやって男と密会するんだろ、このアバズレが。そんなことしないって。俺はこう決めたら曲げない主義なんだよ。お前は黙って従え。なんでそんなに私に強要ばかりするの？嫁ってのは旦那のペットだ。ペットは主人の言うことを聞かなきゃだろ。ひどい。俺は別にお前なんか愛してねえんだよ。でもな、医者としてお前みたいな美人でそこそこ頭がいい嫁が隣にいると便利なんだ。それだけの理由で結婚したの？当たり前だろ。まあ代わりにいい女ができたら解放してやってもいいけどな。あなたがそんなこと言う人だなんて思わなかった。勝手にほざいてろ。連絡取るのも家族以外禁止だ。それに家族なら助けを求めても誰も信じやしない。そんなことない。お前は精神的におかしくなってるって報告してあるからザレ事だと思われるだけだ。そんな勝手なことを。お前は俺に一生逆らえない奴隷として生涯捧げろ、ゴミクズが。現在。嘘、本当に高光さん？これが彼の正体よ。どう見ても誰もが羨む優しい医者旦那だったでしょ。外面がいいのよあの人。しかも口がうまいからすぐ周りを味方につける。そんなはずない。高光さん取られて悔しいだけよね。 LINE もお姉ちゃんが作ったんだ。疑うなら彼の妻として過ごしてみれば。すぐに後悔するだろうけど。嘘よ、絶対嘘。前に LINE してた時高光さんのことかばってたじゃん。あれ演技だもん。え？あなたから LINE 来た時に、ああこいつ高光狙ってるなって分かってた。なんで分かったの？詰めが甘いのよ。前の夫を私から奪う時も旦那さんが殺そうとしてる、離婚してって言ってたわよ。え？あれ？いろんな人の彼氏や旦那奪いすぎて訳が分からなくなっちゃった。いろんな人って何のこと？私以外にも友達の彼氏や旦那略奪しては捨ててるよね。言いがかりよ、私は奪ってない。勝手にあっちから言い寄ってくるの。あっそ、どうでもいいわ。だからってひどくない？なんであの LINE した時高光さんはこんな男だって教えてくれなかったの？そりゃあなたに押し付けたかったから。最低、鬼、悪魔！悪魔はどっち？これは私の子供を葬った報いよ。何のこと？前の夫と別れる時、私が妊娠してるって聞いて、私の彼の子を勝手に妊娠してんじゃねえよって何回もお腹を蹴ったよね。そうだっけ？忘れたとは言わせない。そのせいで赤ちゃんはいなくなってしまった。そんなの私がやらなくてもダメになってたかもしれないじゃん。そうかもね。でもあの時までは間違いなく順調に育ってた。この世に存在しないガキのせいで私はこんな目に遭ってるの？
マジで最悪。それだけじゃない。蹴られたせいで子宮を損傷した。赤ちゃんは望めないだろうって言われたわ。マジ？あの時あなたを訴えればよかった。でも旦那も子供も失った私にそんな余力残ってなかったの。だからって実の妹にこんなヤバいやつを押し付けるなんて正気の沙汰じゃない。正気の沙汰って？あんたがそれを言う？可愛い妹がどうなってもいいの？傷物になるかもしれないんだよ。そこら辺は大丈夫。彼絶対手は出してこないから。それに世間体も悪いのに浮気で離婚までしてあなたを選んだんだもん。変なことはしないわよ。それもそうか。でもとんでもなく嫉妬深くて独占欲強いから首輪でもつけられるかもね。マジで言ってる？愛してるならもっと束縛がすごいだろうね。私は家族となら連絡取れたけど、それも禁止されるんじゃない？やばいじゃん。私週3で友達と会わないと死んじゃうの。友達となんて会えるわけないじゃん。愛がない私ですら会わせてもらえなかったもの。最悪。お姉ちゃん助けて。なんで？あなたが好きな高収入イケメンお医者様の旦那ができたのに。ああ、でもそれも今日までかもね。どういうこと？高光がやった私への悪行を病院に暴露したの。は？だって精神科医が嫁を精神的に追い込むなんてありえない話でしょ。そんなことしたらやばいじゃん。しかもついうっかり病院の受付で話しちゃったのよね。確か近所の噂好きのおばさまがちょうど通院してたような気がするわ。わざとでしょ。そんなわけないでしょ。つい怒りで興奮しちゃって場もわきまえずに恥ずかしいわ。このクソ女が。やだな。お姉ちゃんそんなこと言われたら悲しいな。待って、このままだと高光さん病院解雇とかされるかもしれないね。わからないけど。もうどうしてくれるのよ。責任取って私を助けて。席も入れたんだから奥さんとして彼を支えなきゃ。今までのことは謝るから。ごめん、本当にごめん。何そのふざけた謝罪。本当に申し訳ありませんでした。お姉様許してください。助けてください。無理。そろそろ時間だから LINE やめるね。妹の一大事より大切な用事って何よ。友達と久しぶりにランチなの。いや待ってよ。お願いどうにかして。ねえ、どうやったら離婚できるの？お姉ちゃん、お姉ちゃん。後日談。この後夢子からは連絡が来なくなったので高光に連絡先を消されたのでしょう。両親にも一応説明しましたが、姉夫の2度目の略奪に堪忍袋の尾が切れ、絶縁したからどうでもいいと言われました。結局高光の噂は広がり病院にいられなくなったそうです。しかも噂は尾ひれがつき、手まで出して警察沙汰になったことがあるなんて噂まで。でも体に傷はなくとも私の心は彼によって傷つけられました。その後の2人に弁護士経由でしっかり慰謝料を請求。浮気と精神的苦痛など2人分合わせて400万。今回は徹底的に償わせるつもりです。夢子は今まで略奪した方々から請求されている慰謝料返済もあるので、かなり辛い生活をしていることでしょう。お似合いのクズ同士、地獄へ落ちたらいいと心から願うばかりです。私はようやく落ち着いた生活ができるようになり、前を向いて歩けそうです。少し恋愛はお休みして、久しぶりに会う友達と存分に遊びます。お母さん、明日どうせ暇ですよね。暇ってわけじゃないけど、どうしたの？明日旅行に行くので、シオンのこと預かってください。旅行か、いいわね。ケンジと行くの？あの人は単身赴任中で忙しいから友達と行くんですよ。あら、そうなの？ケンジがあなたとの時間が取れてないから二人でどこか行きたいって言ってたわよ。え、なんですかそれ。友達と旅行に行くなってことですか？いや、そんなつもりじゃないわよ。ごめんなさい、誤解させちゃって。
ただそんな話を聞いていたからてっきり夫婦旅行かと思って。私にだって家族と離れて息抜きしたい時だってあるんですよ。そうよね、余計なこと言っちゃったわ。お母さんだって久しぶりにシオンと会えて嬉しいですよね。それはもちろん嬉しいわ。でも何ですか、まさか孫に会いたくないなんてほざきませんよね。もちろん可愛い孫には会いたいわ。ただ明日は会いに行く予定があって。人生腐らせてるお母さんでも予定とかあるんですね。え冗談ですよ。でも孫よりも大事な予定があるんですか。中学校の同窓会があるの。友達いたんですね、意外。そういう風に人をからかうのが若い子の間で流行ってるの。そうなんですよ、これは愛なので気にしないでください。だとしてもあまりいい気はしないわね。それにこういう時だけ私を頼るのは違うんじゃないかしら。は？どういう意味ですか。ほら、こないだシオン君にスカットレンジャーのおもちゃをあげたいから会いたいって言った時、姫香さん断ったでしょ。忙しかったんですよ。だと思ったから家まで持っていくって言ったのに。はい、アウト。姑が急に家に来るのってものすごく迷惑なんです。急というかスケジュールを何度か確認して合わせようとしたつもりなんだけど。そういうのも余計なお世話なんですよ。ああ、そうだったのね、ごめんなさい。ただシオン君が喜んでくれたらと思ったから。さまさま、うちの子はスカットレンジャーなんて興味ありません。そうなの。ちょうど 5,6 歳の子に人気があるって聞いたからそう思い込んでたわ。本当にごめんなさいね。てかこんな話してる場合じゃないんですけど。預かってもらえますよね。じゃないと家に一人で留守番させることになりますけど、いいんでしょうか。まだ5歳なのに一人で留守番は危ないわよ。じゃあお母さんがするべきこと分かりますよね。分かったわ。同窓会の参加はキャンセルする。よかった、最初からそう言っておけばよかったんですよ。そういう言い方はどうなのかしら。あ、お母さん言っときますけど、あんまり息子を甘やかさないでくださいね。え？しっかりしつけないとわがままに育つんで。ケンジさんみたいになったら大変。どういう意味？ケンジとうまくいってないの？ちょっとした冗談です。むしろケンジは私に甘すぎて刺激少なめって感じ。刺激？まあどうでもいいんで、シオンよろしくです。すごくモヤモヤするのは私だけなのでしょうか。姫香さんの言葉からケンジにもシオン君にも全く愛を感じないような。私は優子、65歳。10年前に夫を亡くし、今は一人で暮らしています。息子のお嫁さんである姫香さんは最初はすごく好印象だったのですが、2年前にケンジが単身赴任してからだんだんと私への態度が悪くなっていきました。孫のシオン君ともなかなか会えず、少し寂しいなと思っていた頃にこの連絡。孫に会えるのは嬉しいけど、私が預からなかったら一人で留守番というのが納得いきません。しかし姫香さんの闇はこれだけではとどまらず、まさか孫があんなことになっていたなんて。翌日、おばあちゃんに会えるの久しぶりで嬉しい。あら、シオンくんなの？メール送れるなんて偉いわね。メールじゃなくて LINE って言うんだよ。ああ、そうね、おばあちゃんうっかり。ママはそこにいる？いないよ。あれ、でもママに送ってもらうんだよね。うん、ママはもう行っちゃったよ。僕一人でバスに乗ってるの。え？おばあちゃんに言ってバスのとこまで迎えに来てもらいなさいって言われた。昨日は家まで送ってくれるってママ言ってたのよ。だからおばあちゃんはまだ自分の家にいるの。迎えに来れない？もちろん行くわ、バス停で待ってるから。ありがとう、僕いつも一人だから来てくれるの嬉しい。どういうこと？いつもママはどこかに行ってて、僕はお家で一人なの。でもママはお仕事してないでしょ。いつも男の人がお家に来て二人でどこかに行くんだ。男の人？僕はあの人嫌いなの。
怖いし、ママが連れて行かれちゃうから。今日も二人でどこかに行くんだって。それってまさか。ママはいつもその男の人にお金を渡してるから大変そう。あ、後で詳しく聞かせて。とりあえず迎えに行くから。あ、何？読めない。とにかくすぐ行くから待ってて。2日後。シオンのことをバス停まで連れてきてください。そこまで迎えに行くんで。お友達との旅行は楽しかった？めっちゃ楽しかったですよ。ずっと旅行していたいくらい。じゃあ、ずっとしてたら？何言ってるんですか。無理に決まってるでしょ。シオンの世話もあるし。きちんとした育児はしてないようだけど。は？あなたの神経を疑うわ。可愛い一人息子を置いて、さらに遠くで一生懸命働く夫を裏切って、自分は楽しく、贅沢浮気旅行？ふざけるんじゃないわよ。落ち着いてくださいよ。一体何の話をしてるんですか？シオン君から聞いたわ。いつも彼を置いて、男と遊び歩いているらしいじゃないの。あ、いや、それは。今回の旅行も、その男とだったんでしょ？もう全部バレてるのよ。やめてください。お母さんの痛い勘違いです。へえ、それじゃあ言い訳してもらおうじゃないの。あれはただの男友達で、やましい関係じゃありませんから。浮気している人は大体同じこと言うわよね。は？何か証拠でもあるんですか？ただの男友達なら、どうしてお金を渡す必要があるの？お金？とぼけても無駄。シオン君が教えてくれたわ。男に貢ぎ物だなんて、本当に情けない人。そんなの子供のザレ事でしょ？信じるあんたの方が情けないわよ。動画あるけど、いいの？意味わかんないんだけど、何の動画があるっていうの？あなたが男にお金を渡している場面と、二人でニヤニヤしながら出ていく場面。嘘でしょ？そんな映像あるわけないじゃない。シオン君が撮ったの。え？どうして撮っていたのか聞いたら、男のことをお金を狙う悪の軍団だと思ったらしくて、ママを助けてあげたかったんですって。そう、実はあいつ借金取りなのよ。そんな嘘が通じると思う？シオン君から見たら二人は嫌な関係に見えただろうけど、大人の目から見たら愛人なのはすぐにわかるわ。マジで余計なことしてくれちゃって、スマホなんて渡さなければよかった。そんなものを渡す前にきちんとした食事を用意してあげるのが親の役目でしょ。ちゃんとあげてたわよ。それが本当だったら、うちの料理を急に保存袋に入れてママにあげなきゃなんて言わないんじゃないの？え？男に貢いでるせいでお金がなくなって質素な食事ばかりだったのね。質素で何が悪いのよ。生きてるんだから問題ないでしょ。その考えがおかしいのよ。スマホを渡したのだって外出することが多いから死にそうになったら連絡してって渡したんでしょ。そうよ。体調を崩して自走が来たりでもしたら困るでしょ。どうしてこんなクズ嫁だってことに早く気づかなかったのかしら。ケンジもアホだわね。私の話も聞いてよ。ただ寂しかったの。ケンジさんが単身赴任で遠くに行って、毎日暗い気持ちになって精神が不安定だったのよ。だからってシオン君にパンの耳しかあげない理由にはならないわよね。誰にも言うなって言ったのに、もっと厳しくしつければよかった。しつけが必要なのはあなたの方よ。私の出会った人間の中で一番のクズだわ。うっちゃ、何なのそれ、何様のつもり。私はただの姑よ。口を出すなと言うなら出さない。あっそう、じゃあ黙ってて。ただうちの息子は黙ってないでしょうけどね。え？俺も情けない父親だよな。言われるまで気づかなかったなんて。どうしてケンジが？ちょっとお母さん、これどういうことなの？どういうことって言われてもね。母さんからすべて聞いたよ。今日からシオンは俺と一緒に福岡で暮らすことになったから。ちょっと待ってよ。怒りを通り越して何も言う気になれないよ。離婚だ。それは困る。
俺から金がもらえなくなるからか。それで男に貢げなくなったらお前も捨てられるもんな。あ、違う。あなたが好きだからよ。シオンも大切な息子よ。ずっと一緒にいたいの。息を吸うように嘘をつくのね。うるさい。あんたは黙ってて。ケンジは信じてくれるよね。どの口が言ってるんだか。そもそも俺はシオンにスマホを持たせていることも知らなかったし、なるべく俺とコミュニケーションを取らせないようにしてただろ。それは何が寂しかっただ。俺だって妻と幼い息子を残して単身赴任なんて嫌に決まってるだろ。だから毎日何かしらで連絡を取ろうとビデオ通話に誘ったり LINE を送ったりいろいろと努力はしたけど、お前は何も応じようとしなかった。電話じゃダメなの？ここにいてくれなきゃ寂しいのよ。まだ言い訳を続けるのか。本当のことじゃない。私の気持ちなんて何にもわからないくせに。俺が一度帰ってきた時、お前俺に何て言ったか覚えてる？1年前のことなんて忘れたわよ。友達と約束があるからシオンと遊んできてだってさ。そんなこともあるかって思ったけど、今思ったら男と会ってたんだなってガテンが言ったよ。ああ、いや、あの時は本当にただの友達と会ってただけ。それがもし本当だったとしても、お前の言葉はどれも信用できない。自分の息子すら愛せないお前とはやっていけない。違うんだって。本当にケンジも私のこと好きでしょ。どうして分かってくれないの？少しストレスが溜まってただけなんだって。なあ、気づいてる？何？浮気したって認めてるのに、まだ一度も謝られてない。あ、俺さ、正直姫香のことは許せない。でもシオンにとったらたった一人の母親だし、あの子もお前が好きだから素直に謝ってくれて、これからの生活を見直してくれるなら元に戻していけるかなって少し考えてたんだ。ごめん。でももう遅いんだよ。お前は治らない。きっとずっとそのままだ。そんなことないって。私を信じて。信用してもらえるように行動するのが先だろ。これからやるから。無理だ。離婚届は家に郵送しておくからサインして提出して。ねえ、お願い。こんなはずじゃなかったんだって。いつも俺が甘いから許してくれるって思ってたんだろうけど、現実はそこまで甘くないんだよ。無理だって。お母さん、助けてください。ここで私に助けを求めるの？お願い、こんなの嫌。俺も嫌だね。母さん、相手にしなくていいから。もちろん、そのつもり。チャンスちょうだいよ。お願いだからさ。後日談。ケンジがあそこまでブチギレているのは姫香さんも初めて見たようで、別れは避けられまいと思ったのか、すぐに離婚届を提出したそうです。もちろんケンジは浮気の慰謝料とこれまで男に貢いでいたお金を返すように要求しました。案の定姫香は男に逃げられ、今は都内家賃4万共同トイレの和室6畳で生活し、ケンジへの慰謝料をコツコツと返済しているようです。こういうところは意外と真面目なんですね。財産分与ができるってことを知っておけばもう少し楽な生活ができたでしょうけど、この機会に私も福岡で暮らすことになり、今は3人仲良く生活しています。毎日孫と息子と話せる喜び、甘やかしてわがままにならないようにしつけなくちゃですね。なんて。おい、俺の家返せ。え、誰？お前の愛しのダーリンだよ。もしや5年前に離婚不受理届を出して姿をくらました方でしょうか。久しぶりの連絡に胸がときめいただろう。ときめきはありませんが、おかんはあります。相変わらず釣れないな。元気にしてたか？リュウジから連絡が来る直前まではね。この連絡先をどこで知ったの？お前の母親に聞いたよ。母に連絡したの？あの人ちょっとボケてきたか？電話で俺俺って言ってたら天国の旦那と勘違いしたぞ。俺俺？まさかお金要求してないでしょうね。夫に向かって失礼だぞ。もうあなたを夫とは思っていません。でも戸籍上は立派な夫婦。離婚不受理届がなければとっくに縁を切っています。お願いだから離婚して。やだ。
席抜いてくれないおかげでいろいろ困ってるのよ。就活できてるんだから大丈夫だろ。キララのためにがむしゃらに働いてきたのよ。ご苦労さん。とにかくさ、俺の家へ返して。ローン残金全部私が支払ったんだけど。さすがだね。でも家の名義は俺、権利書は俺が持ってるぞ。勝手なこと言わないでよ。今までタダで俺の家に住まわせてやったんだから感謝されてもいいくらいだよな。感謝なんかできるわけないでしょ。キララは21歳になったんだよな。そうよ、一応父親として覚えてたのね。じゃあ月15万で180万円だな。え？家賃1年分、キララが成人してからの家賃を払うように伝えとけ。あなたが勝手なのは分かってたけど、まさか娘にまで家賃請求してくるとは。しかも月15万ってどんな豪邸よ。俺って意外性があるだろ。意外性ありすぎてあんたの思考についていけないわ。お前って昔から俺と波長合わないよな。つまんねえやつ。今となっては合わないことに感謝してるけど、あなたを選んだ過去の自分を反省するわ。とにかく俺は仕事で今度こっちに戻ることにした。だから10日後には家を明け渡せよ。10日後？早すぎない？10日もあれば十分だろ。俺ってなんて思いやりがあるんだろうな。思いやりのかけらも感じないけど、ずっと無職だったけど働いてはいるのね。何してんの？それは秘密です。じゃあ10日後に。よう、引っ越し準備は順調？今仕事中なんだけど。真面目だね。リュウジだってお仕事してるんでしょ？俺は社長だから。あんたが？信じられない。今は稼ぎがめっちゃいいんだぜ。それなら家賃の請求なんかしてないで、むしろこれまでの生活費やキララの養育費払いなさいよ。なんで？夫婦でも別居中は生活費の分担義務があるの。へえ、じゃあ俺が無職だった分はヨシコから生活費もらえるってことか。もう勘弁してよ。だってそういうことだろ。まあ俺の生活費分は勘弁してやるよ。俺ってなんて心が広いんだろうな。あんたとやりとりしてると本当イライラしてくる。お、更年期か。40後半のおばちゃんだし、かわいそうだね。うるさい。そんなにイライラするとシワが増えるよ。わかった、家は明け渡す。お、物分かり早いね。その代わり離婚して、慰謝料はキララの家賃代で帳消しにしていいから。離婚ね。でもなんで俺が慰謝料請求されてんの？勝手に家出てったんだから当然でしょ。あれはさ、お前が毎日毎日俺に働けってぐだぐだ言い続けてたからだろ。子供がいるんだもん、当たり前でしょ。働かないで毎日パチンコしてさ。パチンコで少しでも生活費を稼ごうとした俺の気持ちを理解してくれなかった。できるわけないじゃん。おかげで俺の心は深く傷ついたんだ。傷ついた俺は癒しを求めてさまよった。今度は何を企んでるの？俺もヨシコから慰謝料が取れるな。バカなことばっかり言わないで、これ以上私とキララを苦しめないで。家が欲しいなら渡すから、これで縁を切って。離婚ね。まあ家が手に入るならいっか。じゃあ来週会って鍵をよこせ。離婚届を持っていくからハンコを持ってきてよ。仕方ねえな、ハンコしてやれよ。じゃあ場所は後で連絡する。わかった。おい、なんだよこれ。何が？窓ガラスもないし、家具も泥だらけだし、住めねえぞこれ。おまけに家の中がカビだらけじゃないか。そうだろうね。2年前にこの辺で何があったか知らないの？知るかそんなこと。結構ニュースにもなったのに、家族に全く関心がない証拠だね。何があったんだよ。大型台風で千曲川が決壊して、この辺り一帯浸水した。その時に1階の天井まで水が来て大変だったんだよ。さっさと修理すりゃよかっただろ。修理するお金もないし、保険も助成金も名義人が世帯主じゃないと受け付けてもらえなくて、しばらくキララと避難所にいたけど、結局被害のなかった母のところで生活してるのよ。なんで黙ってた？聞かれなかったから。それにニュースくらい見ていたかと思って。ニュースなんか見ねえよ。そっか、昔からお笑い以外見ないもんね。こんな家にどうやって住めって言うんだ。修理すればいっぱい稼いでるんでしょ。正直家の扱いに困ってたんだよね。リュウジから連絡が来て助かっちゃった。お前が来て掃除しろ。いやよ、やるわけないじゃない。家の名義はリュウジでしょ。冗談じゃないぞ。それとね、離婚届は出したから、これで正式に赤の他人ね。じゃあこれから会議だから
まだ用事があるなら今度連絡するね。は？用事ってなんだ？とにかく家をお前が何とかしろ。やっほー、家片付いた？うるせえ、仕方がないから2階だけ片付けて何とか生活してるんだぞ。今日は一日家にいるの？なんだ、掃除に来る気になったか？掃除なんか行かない。それより母の200万返してください。何の話だ？母から私のアドレスを聞き出した時にお金を受け取ったでしょう。あれはお前の母親が勝手に俺と天国の旦那を間違えたんだろ。そう仕向けたんでしょ。お母さんはお父さんが困っていたからお金を渡したって言ってるわよ。俺は何も言ってないからな。向こうが俺が困ってるんならって言ったんだぞ。じゃあ200万円受け取ったのよね。あれはお前のお母さんの行為。でも死んだ父さんを語るなんて詐欺じゃない。詐欺？人聞き悪いな。どこにも証拠はないだろう。それとも借用書かなんかあるのか？残念ながら借用書はないわね。そうだろ。仮にも元亭主を疑うなよな。元亭主とかやめて。やっと縁が切れてせいせいしてるんだから。確かに私には証拠を見つけられなかったけどね。なら諦めろよ。でも証拠は見つかったよ。は？何言ってんの？母が銀行でお金を引き出していた後で、近くの路上をあなたと一緒にいる姿が防犯カメラに映っていたの。は？そんなものお前に調べられるわけがないだろうが。警察が調べたんだよ。警察？最初にリュウジが連絡してきた時になんか変だなって思ったんだよね。それで調べたら母の通帳から200万円なくなっていたから警察に相談したんだよ。お前なんてことしてくれてんだよ。それで警察も内定し始めたんだけど、あなたの居場所がわからないからあなたに会って鍵を渡すことにしたの。どういうことだ？喫茶店で鍵を渡した時、隣のテーブルにいたのが刑事さん。それ以来ずっとリュウジ見張られてるよ。嘘だろ。母の他にも何人も騙していたんだってね。リュウジの仕事がオレオレって言って電話することだったとはね。どこが会社の社長よ。わかった、お前の母さんの金を返す。それでいいだろ。今さら何言ってんの？なあ、警察は取り下げてくれよ。捕まっちまうよ。あなたみたいな人は警察のお世話になって人間やり直した方がいいわよ。そんなこと言わないでくれよ。元夫婦だろ。私あなたと夫婦やってたこと記憶から抹消したいのよね。そんなこと言うなよ。母の記憶にあなたと結婚したことが残っていないことだけはありがたいわ。頼むよ、助けてくれよ。そうだ、キララの家賃180万チャラにしてやるよ。え？まだ請求するつもりだったの？当たり前じゃん。じゃあ私もこれまで建て替えた家のローンに固定資産税、キララの養育費、あと財産分与の請求していい？あー、うん、分かった、金はもういい。でもせめて身元引受人にはなってくれるよな。身元引受人？何よそれ。身元引受人になって保釈金を払ってくれれば俺は刑務所に入らないで済む。頼むよ。あなたの頭ってどこまでお花畑なの？なあよしこ、お前と俺の仲だろ。むしろ一生出てこなくていいから、永久にさようなら。よしこな、なんとかしてくれよ。頼れるのはよしこしかいないんだよ。よしこ、愛してるよ。リュウジはその後警察に捕まり公判中。余罪が次々に出てきて実刑になることは間違いがないようです。ちゃんと罪を償って少しはまともになってほしいものです。私は離婚もできず、始末に困っていた家の問題からも一気に解放され、すっきりしました。キララも間もなく社会人になりますし、母の容態も落ち着いてきています。これからはのんびりと過ごせそうです。実はお世話になった刑事さんと近所のスーパーで偶然会い、挨拶をするうちに親しくなってデートに誘われました。私の人生はまだまだこれからです。私のスマホがお宅の Wi-Fi に繋がらないんだけど、今すぐ調べて。今日全く繋がらないじゃん。こんな時間に何の話ですか？だから、あんたんちの Wi-Fi に繋がらないの。これじゃパケット代増えちゃうじゃん。どういう意味ですか？前にお宅に遊びに行った時に Wi-Fi のパスワードをメモっといたの。隣の敷地でも窓際に来ればギリギリ繋がるもんなのね。そういうのってあまり良くないですよ。なんで？ Wi-Fi って減るの？減らないよね。減るとかそういう問題じゃなくて。そんなことはどうでもいいからさ、どうして今日使えなくなったのよ。今日から海外旅行でいません。抜ける電源は抜いてきたので。はぁ？はぁと言われましても。
もう困るんだけど、今からネットフリで映画見ようと思ったのに。ご自宅の Wi-Fi につなげてくださいよ。そんなの契約してないもん。だからあんたんちのにつなげてるんでしょ。勝手に電源抜くとかマジでありえないんだけど。私が怒られることですか。いい？お隣さんってのはね、肉じゃがが余ったらお裾分けするみたいに協力し合ってやってくものなのよ。 Wi-Fi をお裾分けしろと。そういうこと。うちは何もいただいたことありませんし。何言ってんの？こないだ夏の麦茶パックが余ったから持ってってあげたじゃん。ああ、あれですか？賞味期限が去年で切れてましたけど。あ、そう。とりあえず鍵どこよ。自分で電源入れるから。鍵は置いてきてませんし、勝手に入られると困ります。じゃあ映画諦めろっていうの？まあそういうことになりますかね。窓割っていい？いいわけないでしょ。これ以上言うと通報しますよ。わかったわよ。ほんとケチね。まあとにかくもうこんなことしないでください。明日あたり母に様子見に行ってもらおうかな。母とか呼ぶなよ。くっそー、映画見たかった。私は琴葉、32歳の主婦です。家族で台湾へ旅行中の出来事でした。由美さんは普段からよく言うとおおらか、悪く言うと適当な人で、いいじゃんいいじゃんと言いながら自分の要求を通すタイプの人です。正直苦手であまり関わりたくはないのですが、お隣ということもあり仕方なくお付き合いをしていました。まさか勝手にうちの Wi-Fi 使ってるとは思いもしませんでしたが、 Wi-Fi の件は正直いい気分はしませんが、特に実害がなかったので今回のことはこれ以上追求するつもりはありませんでした。しかしユミさんはこれじゃ飽き足らず、さらにうちからあるものを盗んでいたのです。停電した？お宅もですか？停電というかブレーカーが落ちました。マジか。旅行から帰ったら日本が寒くてびっくりしました。今日少し寒いから暖房つけたら落ちちゃいましたね。今までこんなことなかったのに。数日前から冷え込んできたもの。ほんと寒いよね。うちも暖房つけてるもん。あまりに続くようだったら電力会社に連絡してみます。そこまでしなくてもいいんじゃない？でも頻繁にブレーカー落ちると困りますし。あれじゃない、アンペアってやつ上げたらいいんじゃない？でも結構上げてるんですよね。これ以上上げると電気代高くなっちゃうし。ブレーカー落ちるよりマシでしょ？まあそうですね。ちょっと夫にも相談してみます。Wi-Fi の件は考え直してくれた？はい。私が毎日動画をちょっと見るくらいなら貸してあげてもいいと思わない？ Wi-Fi を貸すって言われても貸せませんよね。また麦茶余ったら持ってくし。うちそんなに麦茶に困ってるように見えますか？試しに繋げてみたら繋がらないの。設定変えたりした？あ、はい。パスワードを変えましたけど。なんで勝手なことするのよ。旅行から帰ってきたら繋がるかと思って楽しみにしてたのに。私って今怒られてます？当たり前でしょ。あんたさ、 Wi-Fi 貸したところで1円でも損する？何を言ってるんですか。質問に答えろ。損するかって聞いてんの。 Wi-Fi の代金が1円でも高くなるかってこと。なりませんね。そうだろうが。なぜユミさんが切れてるのか全くわからないんですけど。早く新しいパスワード送れ。嫌です。損しないと言っても気分のいいものではありません。あんたの気分は聞いてない。ではお宅の家から漏れる明かりに人が群がって本でも読み出したら気分いいですか？なんでうちの電気で人に本を読ませないといけないのよ。同じこと言ってるんですが。次元が違うの。あんたは漏れた電波すらケチってる妖怪ケチケチ Wi-Fi 女よ。へえ、今時の妖怪ですね。とにかくパスワード送らなかったらあんたたち家族が路頭に迷うことになるから。どういう意味ですか？知らない。さっさとパスワード送れ。私からの連絡を1ヶ月も無視して Wi-Fi のパスワードも結局教えず、本気で喧嘩売ってるよね。しますか？喧嘩。いいわよ。受けて立とうじゃない。そこの公園まで来な。いや、そういう喧嘩じゃなくて、大人は大人らしく行きましょう。どういう意味よ。先日の光熱費が異常に上がっていて驚きました。へえ、だから何？悪知恵が働くあなたのことですから、今はもう証拠は撤去してることでしょうね。何のことだかさっぱり。うちから電気を盗んでましたよね。あと外の水道から水も。はい？
水道のハンドル外しておいたのに、なんか工具使ってひねったんでしょう。ひどい、お隣さんを泥棒扱いするなんて。昨日電気代のお知らせがポストに入ってたのを見て慌てて撤去したんでしょう。でもうちはウェブ明細で見れるんです。それ見て驚いて3日前に電力会社呼びました。え？さすがプロですね。すぐに外に出てうちの屋外コンセントを見てほらと言われました。いや、屋外コンセント穴に埋めて地面を這わせてお宅に引いてましたね。誰かのいたずらじゃない？私がそんなことするわけないよね。あと外の水道からお水引いてお宅のお風呂に入れてましたね。ちょっと言いがかりもいい加減にして。これは向かいのお家のお滝さんが動画を撮影してくれてました。暇人お滝め。寒い中外に出てホースをお風呂まで引いてご苦労なことです。水はあんたがいなかった時だけよ。何よ、ちょっとぐらいいいでしょ。電気もアンペア数上げたのに頻繁に落ちるからおかしいなと思ってたんです。うちがやったって証拠はないでしょ。延長コードがお宅につながってる動画じゃ足りませんかね。足りないわね。私がやったって証拠にはならないでしょ。指紋とかがついてたらどうでしょうか。え？コンセント付近の指紋は採取してもらいました。は？警察呼んだの？電気や水を盗むのも立派な窃盗です。 Wi-Fi だってパスワードを許可なく盗んだってことで処罰の対象になるかもしれません。嘘よね。たかが水と電気と Wi-Fi でしょ。大げさよ。大げさでしょうか。うちは電気代が2倍になりました。家計には大きな打撃です。悪かったわ。お金払えばいいんだよね。いくら？それはもちろんお支払いいただきます。すぐに払うわ。だから警察は取り下げて。それだけならお金もらって終わりってことでよかったかもしれませんが。え？私が海外旅行中でいないのをいいことにうちに勝手に侵入しましたよね。そんなことするわけないじゃない。鍵も開いてないのに。うちの母が冷蔵庫に入ってるカニを取りに我が家に来たの知ってますよね。ああ、来てたわね。その時すぐにうちに来てこう言ったそうですね。いつも琴葉さんにはお世話になってます。よかったらうちでお茶しませんかって。そうよ。変な味のする麦茶出されて1時間待たされたって言ってたわ。お茶菓子を買いに出かけたのよ。帰ろうにもいないから黙って帰るわけにもいかなくてとても困ったって言ってた。なかなかお母様のお口に合いそうなお菓子がなくて。その時に母のバッグから鍵を盗んでうちの合鍵作ったんですよね。は？古い鍵なんで簡単に作れちゃいますもんね。早く最新式の鍵に変えておけばよかった。そんなの作るわけないでしょ。ちょいちょいうちに入ってはバレない程度のもの撮ってたんですよね。ペット用カメラに全部映ってました。まずい。窃盗祭りですね。あと盗んでないものは何ですか？どうしよう。調味料を少しずつ容器に移して持ってったり、ティッシュを数枚取ったり、冷蔵庫の牛乳を水筒に入れたり。どんだけケチな泥棒なんですか？だって節約しなきゃなんだもん。お宅のお財布事情知りませんよ。ただ他人に勝手に取られた私たちの身にもなってくださいよ。悪かった、本当に悪かった。もうお隣として暮らすのも無理です。私たちは引っ越すことにしました。え？あなたはこのままその家に住むか、新しい刑務所というお家に住むのか知りませんけど、もうこういうことやめた方がいいですよ。だってただで手に入るものにお金を使うのがもったいないと思っちゃうんだもん。いやいや、だもんじゃありません。それは人は泥棒と呼ぶんです。本当にごめんなさい。刑務所だけは嫌です。私が決めることじゃありませんから。まあ初犯だし大丈夫なんじゃないですか。それが初犯じゃないの？はぁ？前の家でもやらかしちゃって一度捕まってるの。家計のためにやったって必死に謝って許してもらえたのに、二度目となれば夫に離婚されちゃう。あっちゃーん、もうどうしようもない人ですね。もう後のことはそっちで勝手にやってください。琴葉さん、助けてよ。二度と話しかけないでください。そんなこと言わないで。次の物件探しで忙しいので失礼します。もう何も取らないから、引っ越すまでの間は Wi-Fi だけ使わせて。二度目の電気泥棒ということで、さすがに警察も悪質と判断したのでしょう。逮捕され拘留されたようです。旦那さんは呆れ果ててましたが、ユミが使った分の光熱費を支払ってくれました。生活費は渡していたそうですが、ユミさんは動画を配信してる人に投げ銭するのに相当お金を使っていたようです。
それで Wi-Fi も解約しておかずも質素になっていたとか。我が家は家を売り別の場所にマンションを買いました。さすがにここでは Wi-Fi を盗むような人はいないだろうと信じたいです。俺病気になってしまった。医者に診てもらったら余命は半年らしい。え、嘘。こんな嘘つくわけないだろ。俺もショックだよ。だから離婚してくれ。離婚って何？お前に迷惑かけたくないんだ。ちょっと待って、迷惑って何？こんな先の短い俺にお前を巻き込みたくないんだ。何言ってるの？そんなことより病名は？治療法はあるの？これからどうするの？日本に帰ってくるの？それはそんないっぺんにいろいろ言われても俺もまだ頭の中整理できてないんだ。あ、ごめん。そりゃそうだよね。でも何の病気なの？それが原因不明の難病らしくて治療法も何もわからないって。そんな、じゃあ私そっち行くよ。それで一緒に日本に帰ろう。こっちの病院で見てもらおうよ。ダメだ。え、なんで？だからお前には仕事があるじゃないか。そんなこと言ってる場合じゃないでしょ。だってお前仕事好きだろ。やりがいがあるって言ってたじゃないか。それはそうだけど、その仕事を放り出してこっちに来てもらうわけにはいかない。今はそれどころじゃないよ。仕事なんて。仕事がしたいから俺の海外赴任にもついてこなかったんだろ。それはあなたが止めたんじゃない。私に仕事を優先してくれって言うから、まあ私も辞めたくはないと思ったのもあるけど、俺はお前の人生の邪魔をしたくないんだ。こんな先の短い俺の人生にお前を巻き込みたくない。そこまで私のことを考えてくれていたの？当たり前じゃないか。俺たちは夫婦なんだから。勝也がそんなに私を思っていてくれたなんて。だから頼む、離婚してくれ。これは俺の人生最後の頼みだ。最後だなんて言わないで。勝也の気持ちは分かった。でも離婚はもう少し考えさせて。私も今の勝也を見捨てることなんてできないよ。玉木、二人にとって何が一番いい方法なのか私なりに考えてみる。でもこれだけは忘れないで。私はあなたの力になりたい。ありがとう。お前がそう言ってくれるだけで俺には十分だよ。でも一人で大丈夫なの？こっちに帰ってこれないの？まだこっちでやり残した仕事があるんだ。仕事って、そんな状態で仕事するなんてなんとかならないの？こんな状態だからこそ途中で放り出したくないんだ。でもやっぱり心配だよ。そっちでちゃんと治療できるの？大丈夫。幸いいい先生に出会えたんで。それに仕事でもしていないと気がめいりそうだから。分かった。勝也がそこまで言うなら。でも近況はちゃんと連絡して。もし連絡つかないようなことになったらすぐそっちに飛んでいくから。え、こっちに来るの？そりゃそうでしょ。もしものことがあったらどうするのよ。分かった、ちゃんと報告する。でも離婚のことを考えてくれ。俺はお前の重荷になりたくない。重荷だなんて、そんなこと思うはずがないでしょ。俺は男として情けないんだ。人生半ばでこんな病気になってお前を守ってやることもできない。私は大丈夫だから。あなたは自分のことだけ考えて。でも私の助けが必要ならいつでも言って。ありがとう。お前がそう言ってくれて俺も心強いよ。くれぐれも無理はしないで。私はいつでもそっちに行ける準備はしておくから。大丈夫だ。俺のことは自分で何とかするから。何かあったら必ず連絡してね。私はあなたの妻なんだから。ありがとう。悪い、涙が止まらん。スマホの画面が涙で見えないよ。もう寝るわ。わかった、おやすみなさい。私は玉木、30歳、結婚3年目。夫は2歳年上で、1ヶ月前に1年間の海外出張に出ました。子供がいないので、私も結婚前からしていた医療事務のお仕事を続けています。夫の海外出張にはついていきませんでした。私は迷ったのですが、夫が何年も行くわけじゃないし仕事を辞めることはないと言ってくれたからです。私も仕事が好きだったので、その言葉に甘えさせてもらいました。でも突然の夫の余命宣告、正直後悔しました。私がついて行っていたらこんなことにはならなかったのではないかと。しかも離婚してほしいという夫、私のためだという夫の言葉に私は思わず涙してしまいました。残された夫の人生を
精一杯楽しいものにしてあげたい。私は自分にできることは何でもしようと心に決めました。それなのにあんなことになるなんて。2ヶ月後。玉木、お前に頼みがあるんだ。どうしたの？具合が悪いの？そうなんだ、体が思うように動かないんだ。そんなに悪いの？やっぱり私そっちに行くよ。それはいい、お前にそんな無理はさせられない。それにこんな姿見られたくない。何言ってるの？私たち夫婦でしょ。でもお前には俺の元気な姿だけ覚えていてほしいんだ。そんなこと言っても私も心配で仕事どころじゃないよ。俺はお前が元気で頑張ってくれていることが励みなんだ。ただこっちの治療費が高くて、悪いけどお金振り込んでくれないか。え？お前に迷惑かけたくないって言ったのにこんなこと頼むのは本当に心苦しいんだけど。それは構わないけど、いくらくらい必要なの？10万、いや100万あれば。100万？海外の病院って何かと高くつくんだ。それはそうかもしれないけど、俺もまともに働ける状態じゃないし、申し訳ないけど、お前結婚前からずっと貯金してたし、100万くらいなら持ってるだろ。まああるにはあるけど。俺のこの世の最後の頼みだ。分かった、それであなたの病気が少しでも良くなるなら。ありがとう、恩に着るよ、本当助かる。今日も病院に行ったんだけどさ、ほらお前も知ってる村川病院。え？村川病院？なんで？そりゃ病気を見てもらうためだよ。あなた日本に帰ってるの？それに村川病院なら私今日出張で行ってたよ。え、あ、間違えた、日本の村川病院じゃなくてこっちの村川病院だよ。同じ名前だから間違えた。フランスにそんな名前の病院があるの？そりゃあるさ、こっちだって日本人のドクターはいるんだ。まあそりゃいるでしょうけど。日本人のドクターを探したんだよ。やっぱり意思の疎通ができないと治療にも差し支えるから。そうなのね。俺の担当はムッシュ村川だ。ドクターなんでしょ？そうだ、ドクター村川だ。日本人なら普通に村川先生でいいんじゃない？こっちではみんなそう呼んでるから移ったんだ。そうなのね。とにかく100万振り込んでくれ。でないと治療が続けられないんだ。俺は一日でも長く生きたいんだ。頼む、分かってくれ。少しでも元気になってお前に会いたいんだ。分かったよ、なんとかする。ありがとう、本当にごめんな、最後まで迷惑かけて。そんな、最後だなんて。また連絡する。ああ、それと離婚届出してくれた？まだだよ、そんなすぐに決められないよ。100万振り込んだら俺のことは忘れてほしい。お前にはお前の人生があるんだ。俺は人生最後の時を自由に生きたいんだ。俺のわがままを許してくれ。4ヶ月後。おい、これどういうことだよ。何のこと？慰謝料請求ってなんだよ。ああ、届いたんだ。お前は死の淵にいる旦那に金を請求するのか？離婚したんだからもう旦那じゃないんだけど。でもそれはお前のためを思っての離婚じゃないか。なのに慰謝料って。あのさ、私この間勝也を見たんだ。え？しかも日本で、それもすごく元気そうだったよ。女と腕なんか組んじゃってさ。何言ってんだ、俺は今フランスだ。それは俺とよく似た別人だよ。お前は見間違えたんだ。きっと俺に会いたいというお前の気持ちが高じて幻覚を見たんだよ。へえ、じゃあ今何時？は？何言ってんだ、午前10時だよ。てか時間なんてどうでもいいだろ。でもフランスなら夜中の3時だよね。病人がそんな夜中まで起きてていいの？それはお前のことを考えて日本時間に合わせてやったんだ。これは俺の優しさだ。なるほど、優しいんだね。当たり前だ、俺ほどお前のことを考えている人間は他にはいない。感謝しろ。でもさ、本当は日本にいるでしょ。だからフランスだって言ってるだろ。だって慰謝料の請求書届いたんでしょ、あなたたちの愛の巣に。それ見たから連絡してきたんだよね。それは分かったよ、白状する。実は少し前に日本に帰ってた。病気が悪化してやっぱり最後の時は日本で迎えたいとそう思ったんだ。へえ、そうなんだ。人生の最後くらい好きにしてもいいじゃないか。お前のところに戻らないで他の女と一緒にいるなんて
お前が知ったら傷つくだろ。だから言えなかったんだ。これも俺の優しさだ。優しさって、あなたの住んでるアパート壁が薄いんだって。だからホテル行くんだよね。女とホテル行くのも治療なんですか。何の話だ。私、あんたが女とホテル入るの見たんだ。治療だ。治療のためにマッサージしてもらってるんだ。彼女、俺のドクターの村川だ。一緒に日本に来てもらったんだ。ドクターって、ムシューって言ってなかった。ムシューって男だよね。うるさい。大体俺とお前はもう離婚したんだ。とやかく言われる筋合いはない。でも離婚前からの浮気だから慰謝料は払ってもらうよ。それに送金した100万もしっかり返してもらうから。ひどいじゃないか。余命半年の俺にこんな仕打ちをするなんて。余命半年のくせに激しい浮気だね。隣にまで響くなんて、そんな元気よくあるね。は？あ、そういえばもう半年経ってるから、そろそろお迎えが来る頃、天国に旅立つ前に慰謝料も100万もちゃんと払ってね。お前には血も涙もないのか。お前がこんなひどい女だったなんて、俺の余命も残すところわずかだというのに。あのさ、いつまでやってんの。何よ。そのサモン芝居、もう付き合ってられないわ。芝居ってなんだよ。アホなの。もうバレてるに決まってるでしょ。バレてる。当たり前でしょ。海外出張も嘘、病気も嘘、全部嘘。ずっと日本にいたんじゃない。え、あんたをこの間見かけたから、あんたの同僚の下村さんに連絡して聞いたのよ。そしたら海外出張になんて行ってないって。しかも何、離婚の原因は私の浮気だって。よくもそんな嘘が言えたわね。まあ嘘は得意みたいだけど。あんたそのアパートでずっと女と一緒にいたんでしょ。何のことだ、俺は知らない。とぼけたって無駄よ。そこの大家さんとも話したから、あんたが7ヶ月前からそこに住んでるって。若い女と一緒にね。7ヶ月前といえば、あんたが海外出張だと言って家を出た頃じゃない。違う、本当に俺は病気なんだ。まだ言うか。そんな血色のいい病人がいるわけないでしょ。そういえば4ヶ月前本当に村川病院に行ってたのね。仕事で行った時、あんたのカルテ残ってて、しかも食べ過ぎて下痢だって。何が余命半年よ。私に出かさなくてよかったわね。私のお金で贅沢して。絶対許さないから。悪かった。じゃあ100万は返す。だから慰謝料は負けてくれ。そんな金はない。なくても払え。借金でも何でもすりゃいいでしょ。そんな、頼む、許してくれ。彼女金遣いが荒いんだ。そんなの払ったら生活ができない。知るか。残業でもバイトでも何でもしてきっちり払え。ピンピンしてるんだから。そんな、本当に病気になってしまう。生きてる限り払ってもらうから。それじゃお元気で。後日談。その後、相手の女にも当然慰謝料を請求しました。会社にも内容証明付き郵便で送ったら、その場で開封した女が怒って元旦那のところに行って大喧嘩になり、二人の不倫が社内のみんなの知るところになり、周りの白い目に耐えかねて二人とも会社を辞めたそうです。ことの顛末が親にもバレて感動され、二人とも次の就職先が全然見つからず、女は夜の商売に。まあ半年もしないうちに二人は別れたようです。元旦那は給料の低いブラック企業で、そこの社長に毎日朝早くから夜遅くまでこき使われて、慰謝料のための借金を払っているみたいです。そうしてその2年後、私は仕事先に新しく来たドクターといい出会いに恵まれ、結婚することができました。来年には母親になる予定です。今はとても穏やかで幸せな日々を送っています。おい、あかね、ババアの葬儀や片付けはもう終わったんだよな。明日はそっちに帰ってやるから飯の用意をしとけよ。やっと一段落ついたとこだよ。葬儀くらい来てほしかったな。1年前に単身赴任して大阪支店長を任されて以来、俺は仕事が忙しいんだ。そんなことぐらいでいちいち帰ってられるか。そんなことぐらいって、私のたった一人の身内だったのに。俺には赤の他人だ。そんなこと言わないでよ。あ、それより私、遺産相続手続きのために戸籍謄本取り寄せたの。遺産相続？
なんだ、あのババアお宝でも持ってたのか。そういうことじゃなくて、そしたら私離婚したことになってるんだけど、これってどういうこと？は？何のことだ、俺は知らないぞ。私離婚した覚えがないから、わざわざ法務局に行って離婚届の写しをもらったの。そしたらあなたの署名は間違いなく大輔の筆跡だったわ。しかも1年近くも前に出されてるんだけど。筆跡？そんなの誰かが俺の真似して書いたんだろ。誰がそんなアホなことまでして他人の離婚届出すのよ。何のメリットもないでしょ。それはきっと俺のファンだ。ファン？何よそれ。大輔はいつからアイドルスターになったのよ。俺のことを密かに好きな女が勝手にやったんだ。そうだ、それに違いない。俺のことが好きすぎて俺の筆跡も書けるようになったんだよ。何ふざけたこと言ってるのよ。そんな話信じるわけないでしょ。どうしてだ、俺ほどの男ならそういうことだってあるとお前だって思うだろ。全然思わない。するならもうちょっとまともな言い訳して。俺には俺の事情があるんだよ。へー、ということはやっぱりあなたの仕業ね。ではその事情とやらを分かりやすくご説明お願いします。それは俺が単身赴任で別居してるからだ。は？それと離婚とどう関係あるのよ。別居してるということは一緒に暮らしてないということだ。何分かりきったこと言ってるの。そういう場合は離婚してた方が何かと便利なんだ。何かとって例えば何？何って、それはその方がいろいろ手当がもらえるんだ。そんな話聞いたことない。それじゃあ世の中の単身赴任族はみんな離婚した方がいいってこと？そういうことだよ。別にいいじゃないか、たかが離婚届出したぐらいで。そんな目くじら立てるようなことじゃないだろ。はあ？そんな紙切れ一枚のことで俺たちの関係が変わるわけじゃないだろ。変わるに決まってるでしょ。夫婦であるかないかは大事なことよ。はあ、がっかりだよ。お前がそんな小さいことにこだわる女だったとは。知らないうちに離婚してたことが小さいことだっていうの？俺たち政権も別々だし、世間が入っていようがいまいが特に関係ないじゃないか。そういう問題じゃないでしょ。なんでそんな勝手なことしたのかって私は聞いてるの。うるさい。わかったよ。明日はもう帰らない。何言ってるの？私はちゃんと話がしたいの。そんなくだらない話のために帰りたくない。くだらないわけないでしょ。ちょっと大輔、大輔ってば。私は茜、33歳、結婚して8年になります。10年前に両親が事故で他界しました。両親を一度に失い悲しみに暮れていた時に友人を介して夫と知り合い結婚。私の家は結構な旧家で田舎ではありますが、土地だけは広く昔ながらの蔵とかもあります。祖母ができれば私に婿を取ってほしいと望んでいました。でも亡くなった両親はそんなこと気にしないで、好きな人ができたらお嫁に行けばよいとは言ってくれていました。でも夫が婿入りして祖母と一緒に暮らしてくれて喜んでいたのですが、その祖母も先日亡くなってしまいました。これでもう私の身内は夫だけなのだと思っていたのに、まさかすでにその夫が赤の他人になっていたとは信じられないことでした。そしてこの後あんな修羅場を迎えることになるとは。1週間後。大輔、単身赴任って嘘をついて浮気してたのね。なんだよいきなり。あなたが離婚届出した時期と単身赴任になった時期が符合するのよ。そんなのたまたまだろ。俺は本当に大阪に単身赴任してる。なんかおかしいと思ってあなたの会社に電話したわ。は？聞いたらあなたは転勤なんてしてないって。あなた再婚したんですってね。何のことだ。いろいろ変だから調べさせてもらった。調べた？お前そんなことまでしたのか？するでしょ普通。離婚届勝手に出されたのよ。そしたらもう離婚してすぐにあんたは他の人と結婚したってわけわからないんですけど。だもううるさいな。だからなんだってんだよ。なんだって開き直る気？この1年別の女性と一緒に暮らしてたってことでしょ。それがどうしたんだよ。せっかく俺が気を使ってお前のところにも帰ってやっていたのに。帰ってやっていたって何を。お前が寂しいだろうと思って帰ってやってたんだよ。これは俺の優しさだ。感謝しろ。するわけないでしょ。もういいよ。マジめんどくせえ。お前とは離婚する。だからそれはあんたが勝手に出してしまったでしょ。ああそっか。なら手間が省けてよかったじゃないか。だいたいな、
俺がそんなことしたのはお前が原因なんだ。どういう意味よ。お前が嫁失格の女だからだよ。失格って何？ブスだしつまんねえし、俺の嫁にふさわしくないんだ。お前なんてただの家政婦だよ。ひどい。家が休憩だって言うからもっと金でもあるのかと思ったら大した金もなくてよ。親があの世に行って財産でもあるかと思ってせっかく婿養子に入ってやったっていうのにどんだ当て外れだったぜ。大輔、そんなこと思ってたの？それで私と結婚したの？当たり前だろ。お前なんてそれ以外に何の取り柄もないんだからな。お前についてたのはあのくたばり損ないのバーバーだけだ。そんな言い方。それでも俺はお前のところに月に何回かでも帰ってやってたんだよ。バーバーがあの世に行けば多少でも金が入るかと思って。なのに大した金目のものもなくてとんだ胸骨だったぜ。何にも知らず喜んでるお前を見るのは笑えたけどな。なんなのよそれ、信じられない。まあもうバレちまったから帰らないけどな。お前みたいな出来損ないの嫁と縁が切れると思ったらせいせいするぜ。だからって離婚届なんて勝手に出していいと思ってるの？何が悪いんだ。俺が離婚しようが結婚しようが俺の勝手だろ。勝手に離婚して勝手に再婚してそんなこと許されるわけないでしょ。なんだよお前、そんなに俺に未練があんのか。まあお前みたいなブスに俺ほどの男は二度と寄ってこないからな。そういうこと言ってるんじゃないわよ。倫理の問題でしょ。ごまかさなくてもいいさ。そうだな、もう一度結婚してくださいとか泣いて頼むなら考えてやらなくもないぜ。それとも土下座でもするか。でも持参金くらいは用意しろよ。出ないと考える余地なしだからな。あなたって人はなんだ、図星だったか。でも残念でした。誰がお前なんかとより戻すか。俺もよく8年も我慢してやったと思うぜ。これも俺の優しさだよ。お前も楽しい思いしたんだから諦めるんだな。いくら昇進だったとはいえ、あなたがこんな人だって見抜けなかったなんて、私は自分が情けないわ。何負け惜しみ言ってんだよ。じゃあもうお前とは赤の他人だからな。二度と連絡してくんな。1ヶ月後。あかね、元気だったか。何今さら、二度と連絡するなって言ったのは大輔でしょ。二度と連絡するなとは言ったが、二度と連絡しないとは言ってない。何なのそれ。ねえ何の用。俺やっぱ悪かったと思って。どういうこと、あれだけ悪態ついといて。いやあの時は嘘がバレた俺もちょっと動揺してたんだよ。だからつい強がりを言ってしまっただけなんだ。へえ。だからあの離婚は無効にしてやってもいいと思って。は？本人が知らないうちに出された離婚届は無効にすることができるらしいぞ。知ってるわよそれくらい。そうか、それなら話は早い。しないわよ無効になんて。大好きがせっかく出してくれた離婚届無効にするなんて申し訳ないもの。そんなことは気にするな。ああでも手続きも面倒だしな。なんならもう一度お前と結婚してやるよ。お前まだ俺に未練があるだろ。は？どうだ、嬉しいだろ。そんなわけないでしょ。誰があんたなんかとより戻すもんですか。え、大輔がなんでこんなことを言ってきたか大体の見当はついてるわ。なんだって言うんだよ。大方祖母の遺産の話でも聞いたんでしょ。それは蔵に残された祖父のコレクションだった骨董品を鑑定してもらったら、かなり値打ちのあるものがいろいろと出てきたからちょっと噂になっちゃってたし、あなたの耳にも入ったのね。別に俺はそんなことを。しかしあんなガラクタがそんな金になるなんてな。噂じゃ1億超えるとか。やっぱり聞いてたんじゃない。俺はそんなこと関係なくお前とよりを戻してやろうって言ってるんだ。お前がこの先一人で生きていくなんて寂しいだろうと思ってよ。それに考えてみりゃババアもいなくなったし、その家も売れるだろ。大輔、生前の祖母に家を売れって何度も迫ったんですってね。何のことだ。祖母が手紙を残してたの。あなたは信用ならないって。手紙？両親の遺産がほとんどなくても、あなたが8年もここにいたのはこの家を売ればお金になると思っていたからでしょ。そんなことは別に。でも祖母がうんと言わないからしびれを切らして他に行った。それでもここに帰ってきてたのはまだ祖母の遺産に未練があったからよね。祖母がいなくなって私だけになれば丸め込めるとでも思った。あのクソババア、もう余計なこと書きやがって。
でもいいじゃないか、ババアはいなくなったんだしよ。家も骨董品も売ってタワマンでも買って二人で面白おかしく暮らそうぜ。ふざけたこと言わないで。誰があんたなんかと。何強がってんだよ。大体な、俺はあのババアに騙されたんだ。騙されたって何？あのババアが蔵にはガラクタしかないって言ったんだ。でも試しに一度持ち出して売りに行ったら二足三文にしかならなくてよ。きっと金目のものは隠してやがったんだ。根性悪いババアだぜ。根性悪いのはあんたでしょ。そんなこと言って正直に言えよ。本当はまた俺と暮らしたいだろ。そんなこと1ミリも思ってないわよ。むしろ8年前の私にこの結婚はやめろって忠告しに行きたいくらいよ。それに私知ってるから。知ってるって何を。大輔、今の奥さんに離婚申し渡されたんでしょ。え、じゃ、なんでお前がそれを。あなたの今の奥さん、カナエさんとは会って話したのよ。まさか。大輔、カナエさんに前の結婚は嫁の浮気で離婚したって言ってたのよね。それは嘘も方便ってやつだよ。何が嘘も方便よ。そんな言い訳通じるわけないでしょ。聞けばカナエさん介護士だって。月に 2,3 度宿直があるって言ってた。あなたがうちに来てたのってその宿直の日よね。カナエさんの出勤表と照らし合わせたからもう嘘は通じないわよ。だからなんだって言うんだよ。帰ってやってたんだから文句ないだろ。文句しかないわ。ただ飯食べに帰ってきてただけでしょ。でも帰ってやってたことに違いない。カナエさんもカンカンだったし。別に構わないさ。そろそろ飽きてきたところだしな。何言ってんの。カナエさんのお父さん2年前に亡くなったんだって。その保険金かなり降りたらしいじゃない。そのお金が目当てで結婚したんでしょ。それは。うちのおばあさまはお金出しそうにないし、カナエさんと結婚した方が自分にメリットがあると思ったのね。どこまで腐ってんのよ、あんたという男は。でも俺はカナエから金を受け取ってない。あの女、俺に汚さず遺産を全部介護施設に寄付なんてしやがって。これじゃ結婚した意味もない。カナエさんが勤めている介護施設はお金のない方も受け入れて経営が圧迫されていたのよ。でも体が不自由だってお父さんを受け入れてくれてとても感謝していたって。だから寄付したんでしょ。そんなこと俺には関係ない。そうよね、大輔には関係ない。私たちのお金を私たちがどう使うんが、大輔には何も言う権利はないのだから。でも俺とお前の離婚を無効にしたらお前の受け取る財産は俺にもあるわけないでしょ。もともと相続する遺産は私のものなの。あんたに権利なんかないの。大輔のことは告訴するから。は？告訴？なんだそれ。弁護士さんに聞いたら、あんたが勝手に離婚届を出したことは有印私文書偽造罪、同行使罪に当たるって。だから刑事的に告訴できるって。そんな。それから民事でも訴えるからね。離婚届勝手に出したこと、慰謝料請求できるって弁護士さんに言われたし。は？ああ、それからカナエさんも一応あんたと結婚してたんだからね。その間にあんたがうちに来てたってことは浮気に当たるんだよ。その慰謝料請求するって言ってた。これから大変だね。そんなひどいじゃないか。ひどい？どの口が言ってんの？ひどいことしたのはあんたでしょ。頼む、告訴なんてそんな大げさなことしなくても。話し合いで。はあ？話し合い？一言の相談もなく離婚届勝手に出した人が何都合のいいこと言ってるのよ。俺は本当はお前を愛してるんだ。ただカナエに迫られて断れなかっただけなんだ。ふざけたこと言ってんじゃないわよ。あんたの言うことなんてもう信用するわけないでしょ。二度と顔見せんな。そんなこと言うなよ。俺を見捨てるなよ。離婚届出したことは謝るから。くたばっちまえ、このクズ野郎。ひどい。後日談。離婚届を勝手に出したことで大輔は実刑にはなりませんでしたが、執行猶予3年がつきました。でも大輔のしたことは悪質であることが認められ、慰謝料もしっかり払ってもらいました。前科がついたことで当然会社はクビ、再就職もできず、今はどこかの工事現場で日雇いをして働いているという噂を聞きました。まあどうなろうと知ったことではありません。私はあれからカナエさんと意気投合、今ではいいお友達です。たまに大輔の悪口で盛り上がったりしますが、今度もらった慰謝料で2人で温泉でも行ってパーッと使っちゃおうなんて話してます。
ドア開けなさいよ。今家にいないし。嘘つけ。さっき慌てて電気消したの知ってるんだから。消してない。一軒家よ、窓の明かりも丸見えなのよ。だって俺今外で飲んでるし。じゃあお宅の電気は私が電話かけたら勝手に消えるんですか？霊でもいるんじゃない？除霊してもらったら。そうだね。いい霊媒師知ってる？知るわけないでしょ。あれだよ、今流行りの外から消せるやつ、アレックス。アレクサだよ。それ昨日それ買った。嘘はいいから早く開けろ。無理。女がいるんでしょ。いるわけねえだろ。さっき庭の方に回って電話鳴らした時に音が聞こえたけど、あれは何の音なんでしょうか？幻覚じゃね。幻聴ね。それいいから電話出なさいよ。出られない理由は？外で飲んでるなら出れるでしょ。先輩といるから無理なんだって。先輩といるのに LINE ピコピコ打つのはいいわけ？先輩心広いから。あんたが女好きなのは知ってたけど、さすがに婚約したらおとなしくなるかなって期待した私が甘かったんだね。おとなしくしてるってば。平気でそうやって嘘ついて私のこと騙して楽しい？そんなわけないじゃん。とにかく今日は帰ってよ。朝まで麻雀やるかもしれないからさ。一晩中玄関の前で待っててやる。はぁ？風邪ひくよ。今何月だと思ってんのよ。暑くてたまんないわ。明日仕事でしょ。明日は結婚式の衣装の打ち合わせで有給取ってますけど。そんな大事なことも忘れてるから女連れ込んだんだよね。違うって。たまたま近く通ってたこ焼き売ってたから買ってきて一緒に食べようと思ってたのにさ。この仕打ちは何なのよ。じゃあたこ焼きドアにぶら下げといて帰ったら食べるから。なんであんたが女と食べるために置いてかなきゃならないのよ。今ここで一人で食べてやるわ。セーラ、今日は戻れないから帰りなって。情けない、こんな男と結婚しようとしてるなんて。明日はセーラのドレス姿楽しみにしてるから。この状況でよくそんなことが言えるわね。俺が愛してるのはセーラだけ。浮気なんか絶対しない。すぐそれ言えばいいと思って。絶対にしてないから信じて。知らない。ちょっともうやだ、ここいっぱい虫いるじゃん。帰る。婚約者のヒロは少し抜けてるけど詳細はあるようで、洋服屋を数店経営しており、どれも成功しています。若くして家も建てて仕事は真面目なのですが、女癖だけが最悪でした。でも結婚の日程はどんどん迫っていて、こんな浮気男と結婚しても不幸になるのは目に見えているのに、好きな気持ちが邪魔して決断できずにいました。そんなある日、私の身にまさかの出来事が起こりました。席次表を取って送ってくんない？やだ。あれからずっと怒ってんじゃん。いい加減にしてくれよ。俺たち結婚するんだぞ。誰のせいだよ。結婚なんかしないからな。は？招待状も出したのに今更辞めちゃうの？あんたなんかと結婚しない。パパもやめとけって言ってる。お父さんは関係ないでしょ。あるよね。結婚やめたらうちのパパのビルのテナント契約どうなるかな。それは勘弁してくれよ。あんな立地のいいところに安く入れてもらえるなんてほぼ不可能なんだからさ。もしかしてそのために私に近づいたんじゃないの？そんなわけないだろ。浮気ばっかして人のことバカにして、私のこともパパのことも舐めてるとしか思えない。だからさ、浮気なんかしてないって言ったよな。こないだのもセーラの勘違いだっただろ。証拠がないだけよ。朝まで張ってれば絶対女が出てきた。何日張ってても出てこないよ。兵糧攻めでもしてやろうかと思ったけどね。さすがにそれは諦めたけど、代わりに探偵さんに見張っててもらったの。探偵って、あの探偵？あの探偵、あれめっちゃ高いんでしょ？いくらかかったの？払おうか？自分の浮気調査されて自分で払うの？そっか。探偵さんの報告を聞いた時は腰が抜けるかと思ったよ。どんな内容だった？もうね、怒りを通り越して笑った。探偵さんもこれは滅多にないですねってさ。なんだっけ、垂れ込みじゃなくて食い込みじゃなくて張り込みね。それそれ、張り込みされてたってこと？そうよ。なんか恥ずかしいな。まずはその人間性を恥じろ。
なんでそんなことするんだよ。隠し事するからでしょ。もうぶっちゃけるけどさ、全部遊びだからね。浮気が遊びなら OK って何ルール？結婚したら遊べなくなるでしょ。だから今のうちにって言うとあれだけど、まあ思い出作りっていうか。思い出作りに浮気するやつなんか見たことないわ。結婚したら絶対にこんなことしないから。それにしてもあんなに大量にいるとは思わなかったな。大量ってそんなにいないよ。探偵さんは12人くらいって言ってたけど。ないない、半分くらいだって。は？ 6 人もいたの？え？探偵なんか頼むか。騙したな。6人か、これはさすがにショックだわ。だからお別れ会みたいなもんなんだって。家に連れ込んでそういうことするのがお別れ会なんだ。何もしてないって。お茶飲んでケーキ食べてただけ。もっとまともな嘘つきなさいよ。本当だって。ところで一人拒んだ子がいなかった？いた。あれ、うちの後輩。マジ？私のインスタでヒロが彼氏って知ってたのよ。お茶もケーキも出なかったし、なんならいきなり襲いかかってきたと聞いてますけど。あの子後輩だったの？なんなの？どんだけ女遊びすれば気が済むの？もう気が済んだ。もうしない。信じない。信じて。無理。本当に結婚しないの？こんなに気合い入れて準備したのに。キャンセル料払ってね。嘘でしょ？しようよ結婚式。するわけないでしょ。そうだ、じゃあ結婚式してから別れよ。結婚式したら気が変わるかもしれないよ。頭いかれてんのかな。だってすげえ楽しみにしてたんだもん。友達もいっぱい集まるしさ。何のために結婚式するか分かってる？分かってるよ。セイラと永遠の愛を誓うためだよ。誓う気ゼロのやつが言うな。誓う。本当に誓う。めっちゃ誓う。逆にそこまで薄っぺらく誓えるのがすごいわ。今度からちゃんとするから。セイラ？おい、怒ったの？あれ？セイラ？式場キャンセルしてくれた？どうしたの？連絡取れないから心配した。どこにいるの？ヒロはどこにいるの？さっき仕事終わって家に帰ってるよ。そっか、私は病院だよ。え、大丈夫なの？あの日いきなり倒れたみたいで、私もよく覚えてない。パパが救急車呼んでくれたみたい。もしかして俺のせい？さあ。セイラ、ごめん、俺のせいだよな。あと突発性難聴になっててよく聞こえないの。だから電話しても話せない。耳聞こえないの？大丈夫？大丈夫じゃないから入院してるの。原因不明の熱が下がらないのと、急性胃腸炎もストレスが原因としか言えないみたい。やばいじゃん。病院どこ？来ないで。なんでだよ。未来の奥さんが病気なんだぞ。行かせてくれてもいいだろ。奥さんにはならない。マジで言ってんの？ヒロのことは好きよ。今でも結婚したい気持ちと戦ってる。じゃあ結婚しようよ。俺はもう二度と浮気はしないって言っただろ。ごめんね、その誓い信じてあげられなくて。でも一生あなたの浮気に苦しめられるのは嫌なの。本当にもうしないって。信じられると思う？今まで何度そのセリフ言って裏切った？今までは独身だったからセイラに甘えてた。もう甘えないで。嘘だろ。嫌だって。結婚式私も楽しみにしてたのよ。でも偽りの幸せをみんなに見てほしくない。私の大事な友達には幸せな私を見てほしい。そう思ったら決心がついたんだ。やだよ、セイラを失うなんてやだ。どうして男の人って浮気する前にそれに気づけないんだろうね。浮気すると大事なものを失うんだよ。気づくの遅かったけど、もう気づいた。だからもうしない。絶対にしない。いつもバレてからそう言うのよね。私もさすがに学習したよ。本当バカだよな。自分で自分をボコボコにしたいよ。すれば？する、絶対する。ヒロ。何？お願いがあるの。何でもする。ビデオ通話にして。え？声は聞こえないかもだけど、
顔が見たいの。ビデオ通話どうやってやるんだっけ。いつもしてるじゃない。今さら何言ってるの。あれ壊れてるかも。なんかおかしい。私の最後のお願いだよ。それくらい聞いてくれるよね。今はちょっと無理かな。どうして。さっき家に帰ってきたんだよね。ダメな理由でもあるの。部屋散らかっててさ、セイラに怒られちゃうじゃん。いつものことでしょ。もう片付けてあげられないけど、ちゃんと掃除しなきゃダメだよ。早くして。俺は直接会いたい派だからさ、今から行くよ。お願い、ビデオ通話にして。今はできない。やっぱりね。ん？私と連絡が取れなくて心配するどころか、ここぞとばかりに浮気ですか。まだ正式に別れてもいないのに。してない。そっか、もうどうでもいいよ。でもありがとね。何が。本当に迷ってたの。今でも好きだから、私さえ我慢すれば一緒にいられるからさ。でも今のヒロの嘘が私の背中を押してくれた。だからありがとう。セイラ、結婚しよう。は？人の話聞いてた？あんたが入院して頭の中に虫でもいないか見てもらったら。どうしてもダメ。最後にチャンスあげたのに、やっぱり何も反省してない。ごめん。婚約破棄はヒロに原因があるからね。しっかり慰謝料払ってもらいます。え？結婚してなくても慰謝料発生するの？当たり前じゃない。金銭的な損害もだし、入院するまでに精神的にも追い詰められたのよ。お金はいくらでも払う。でもセイラだけは失いたくない。しつこい。ほんとしつこい。だってこんなに好きなんだよ。だったら今そこにいる女連れ込む前に気づきなさいよ。もうあんたは病気よ。だよな。病院行こうかな。つける薬もないわよ。セイラ、本当にもうダメ。もう顔も見たくない。あとは弁護士とやり取りして。それから店のテナント契約、うちのパパが解約したいって。嘘でしょ。あそこが一番売り上げ上がってるんだよ。それ切られたら終わっちゃうって。しいらない。結婚やめたらそうなると思ったんだよ。セイラからお父さんに頼んでくれない。結婚しなくていいから店だけはそのままでって。はあ？本気で言ってんの？本気で言ってる。パパ言ってたよ。大事な娘傷つけられて許せるかって。すみませんでした。皆さんに迷惑かけて申し訳ありませんでした。やっぱりテナント契約の件どうにかなりませんか。無理ね。さ、続きを楽しんでください。大事な大事な浮気のお時間を邪魔してごめんね。あ、これで晴れて浮気じゃなくなったね。おめでとう。その後弁護士を通じて婚約破棄の慰謝料としては破格の額を払ってもらうことができました。式場のキャンセル料もすべてヒロ持ちです。売上の大半を占めていたうちのビルのテナント契約を解除されたことで売上は低迷。最近ついに倒産したそうです。私は3日ほど入院して気持ちもすっきりしたせいかすぐに回復。今はとても元気です。浮気する男がトラウマになりそうですが、ヒロのおかげで培った嗅覚を武器に次こそは絶滅危惧種並みに少ないと言われている浮気しない男を見つけたいと思います。あんたの庭の花壇めちゃめちゃにしてやったわ。え？植えてあった花全部引っこ抜くの本当に大変だったんだから。なんでそんなことしたんですか？あんたのことが気に食わないからに決まってんでしょ。入居に合わせてわざわざ作ってもらった花壇ですよ。花壇なんて邪魔なだけ。広い方がすっきりしていいわ。お母さんが喜んでくれると思ったのに。はあ？なんで私が喜ぶのよ。ほんとイラつくこと言う嫁ね。花はお嫌いでしたか？好き嫌いを言ってるんじゃないの。あんたわからない。こんな贅沢な庭なんて人生に必要ないってことを私は言ってんのよ。贅沢ってごく普通のお庭ですよ。花だってどこの園芸屋さんでも売っているようなものですし、お手入れする楽しみも増えるかと思ったんですが。はいはい、あんたたち夫婦で医者してるからって立派な庭付きの新築を建てて近所に金持ちアピールしてんでしょ。庶民をバカにしてるわよね。私はそんなつもりはないですよ。ならなんなの、庭のど真ん中のバカでかい木は。シンボルツリーのことですか？
うちの庭すんごいでしょって自慢してるようなもんじゃない。あんた最低。そんな、私はただ木のあるお庭って素敵だなって思っただけです。私は全く思わないけどね。みんなも邪魔だってさ。みんな？今日は老人会の友達と一緒に庭でバーベキューよ。うちの庭で？何か文句ある？姑なんだからわざわざあんたに許可を取る必要なんてないでしょうが。そうですが。この庭なら場所代もいらないし、ちょうどいいと思ってたのに、こんな邪魔なもの植えて。シンボルツリーは私が伐採してやったわ。え、切っちゃったんですか？チェーンソーで綺麗さっぱりよ。私って意外とやれる女だわ。入居の記念にってガーデニングデザイナーさんが選んでくださった貴重な木だったんですよ。そんなこと知ったこっちゃないわ。いらないものはいらないの。大変だったけど、労働の後のビールは美味しいわよ。もしかしてまだバーベキュー続けているんですか？悪い？時間も遅いですし、近所迷惑ですよ。木を切るのに時間がかかってスタートが遅れたの。あんたのせいなんだから、苦情が来たらあんたが謝っときなさい。そんなことを言われても。ああ、それから、家の横に積んであった木もバーベキューで使わせてもらうから。暖炉用の薪のことですか？そう。家にリアル暖炉のある家なんて何から何まで贅沢ね。冬は本当に暖かくて芯から温まるので体にもいいんです。セレブの健康志向ってやつ？私たち一般庶民の敵ね。こだわりが強くて嫌味な女。そんな言い方。贅沢な生活を他人に見せつけてたら妬みを買うことになるわよ。それに空き巣にも狙われやすいし、目立ちすぎない生活をするのが一番よ。目立ちたくて家を建てたわけじゃありません。とりあえず薪は全部燃やしといてあげるから。全部？かなりありますよ。バーベキューで使い切れる量じゃありません。これ使って盛り上げるから。何をするって言うんですか？やめてください。やめない。お母さん危ないですよ。私はバーベキューで忙しいのよ。余計な心配は無用。じゃあね。私は優子、40歳。医師であり、職場の同僚でもあった夫と2年前に結婚しました。子供を望んでいなかったわけではありませんが、結婚が遅かったことや、お互い仕事が忙しいということもあって、子供を授かることができず、現在夫婦2人で生活しています。結婚当初から私が医師で多忙なため、あまりいい顔をしていなかった義母のよしこ。結婚してから1年が経つと、子供はまだかと執拗に連絡をしてくることが多かったのですが、ここ最近なんだか義母の様子がおかしいのがとても気になっています。些細なことで私に怒ったり、今来た LINE のように義母の非常識な言動や行動に、もしかして認知症と、私の不安は日に日に大きくなっていました。 LINE の後も激しい胸の鼓動が収まらない私。そんな心情に追い打ちをかけるように、近所の友人から連絡が。あなたのお母さんが大変よと。1時間後。お母さん、今すぐバーベキューをやめてください。なんでよ、今すんごく盛り上がってるとこなのに。知ってます。今友人から LINE が来て、お母さんが酔っ払って大騒ぎしているって。別に騒いでないわよ。みんなでフォークダンスしてるだけ。せめて服を着てください。何も着ずにダンスするだなんて。それは野球券の後にダンスしたから結果そうなっただけよ。それに何も着てないわけじゃないわよ。一応下着はついてるし。お母さん相当酔っ払ってますよね。全然。それならなおさらです。私、お母さんのことがとても心配です。なんでよ。こんな夜中にどんちゃん騒ぎだなんて大迷惑なんですよ。私の言っていることを分かりますか？分かってるわよ。じゃあなんで？今の時間にバーベキューなんて非常識すぎます。ああ、もう、うるさいうるさい。固いこと言わないでよ。せっかく町内の老人たちが楽しんでいるっていうのに。お気持ちは分かりますが、時間が時間ですから、皆さんにもすぐやめるように言ってください。いやよ、今いい感じで薪が燃えてるの。最高のキャンプファイヤーだわ。薪を全部使うってそのことだったんですね。キャンプ場じゃないんですよ。いいじゃない。庭を独り占めなんて考えダメよ。みんなで楽しく使わなくっちゃ。そういうことではないです。庭でキャンプファイヤーするのは危険なんです。
心配いらないから見てよ私のインスタ。今日の様子をアップしたらフォロワーが10人も増えたのよ。こんなこと初めてと興奮しちゃう。何ですかこれ、ひどいことになってるじゃないですか。見た？すごいでしょう。すごくないです、炎が燃え上がっていますよ。キャンプファイヤーなんだから当然よ。なんでそんなところに作ったんですか、家に近すぎですよ。だって薪を庭の真ん中まで運ぶの大変なんだもの。家の横に作れば楽ちんでしょ。そんな理由で危険ですよ。家まで火が燃え移ったらどうするんですか。大丈夫大丈夫。大丈夫じゃありません、すぐに消防車を呼んでください。そんなことまでしたら大騒ぎになっちゃうでしょ。サイレンで皆さん目が覚めちゃう。今更何言ってるんですか、家まで燃えたらそれこそ大騒ぎですよ。じょうろ使って何とかしとくから。お母さん正気ですか、一旦火の勢いが強まったらそんな少量の水じゃどうにもなりませんよ。私は正気よ。そうは思えません。どうしたんですか。家が、え、あんたの家が燃えちゃった。早く119番ですよ。お母さん電話かけられますか。なんてね、嘘に決まってるでしょ。え、あんた騙すの簡単。やめてください、そんな悪い冗談。あんたが同居拒否なんかするからこうなるのよ。同居拒否、どういうことですか。だってこんな家こんなに大きいのに二世帯住宅になってないじゃない。それはあんた私と一緒に住みたくないからって、これ見よがしにこんな豪邸建てて。お母さんのためですよ、喜んでくれると思ったんです。はあ、息子夫婦の建てたお宅ご立派ねってご近所さんに羨ましがられて、私が喜ぶと思う。一緒に住みもしないのに。同居できないのは本当にすみません。私たち夫婦も一緒に住みたいのは山々なんですよ。お母さんのことも心配ですし。心にもないこと言わないで、私だけボロボロの家に住まわせてあんただけいい思いしようなんて、この冷血女が。私だけ？そうよ、私をのけものにして嫁が豪邸住むなんて絶対に許せない。だから庭をめちゃめちゃにして薪に火をつけてやったのよ。やっぱり早く気づいてあげればよかった。はあ？あんたいきなり何言ってんのよ。その新築の家、お母さんのために建てた家だったんですよ。え？あんたたちが住む家でしょ？違いますよ。私たちアメリカの病院で勤務することになったんです。今回もただの研修ですぐ帰ってくるのよね。いえ、当分こちらです。いつ帰ってくるのよ。わかりません。ずっとこっちかもしれませんし。お父さんから聞きましたよね。そんな大事なことを忘れてしまうなんて。忘れた？そんなことを聞いてないわよ。典型的な認知症の症状ですね。は？あんた何言ってんの？私は本当に聞いてないの。そう、認知症の症状はそういうものなんですよ。聞いてない、食べてない、隣の部屋に行ったのに、あれ、私今何しに来たんだっけって直前の思考を忘れて覚えていない。もしかしてそういうことを最近増えていたんじゃないですか。あ、それはよくあるわ。冷蔵庫開けたのに今私何を取ろうとしたんだっけみたいな。あ、重症ですね。すみません、私医師なのにお母さんの異常に気づいてあげられなくて。異常？いや違うって。優子さん聞いて、私は認知症なんかじゃないの。必ず言うものなんですよ、認知症の方はボケてないって。特にまだらボケの方の場合はプライドも傷つきますから。ちょっと違うんだって。ごめんなさい、急に現実を突きつけられても受け入れられないですよね。ずっと私お母さんのことが心配だったんです。高齢のお二人を置いてアメリカに行くなんて。しかも家はボロボロだし、だからせめて快適な家を建ててあげようって。それでこの豪邸を？はい、5000万かけて建てた家です。5000万？わかります？1万円札が5000枚ですよ。わかるわよ。でも私は間違っていたかもしれません。え？認知症の方にそんな大きな家は必要ないですよ。
広すぎる家は混乱しますから。私を認知症と決めつけないで。いえ、今日のお母さんの行動でそれは決定的です。普通の行動ではありませんから。だからそれは、お母さんのために建てた家でしたが、売りましょう。はあ、新築の豪邸を売るの？ダメよ、もったいない。え、必要ないことないって。こんな贅沢な家に住めるなんて私最高よ。売らないで。人生に贅沢な庭と家なんて必要ないってほんの1時間前に言っていたのに、やっぱり忘れちゃったんですね。あ、いや、それは。お母さんは老人ホームに入った方が安心ですよ。あ、老人ホーム？いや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 、年寄りばっかの老人ホームなんて私嫌。当たり前ですよ、老人ホームですから。こっちがいいに決まってるじゃないの。この豪邸に住みたい。幼稚化までしてますね。あ、違うの違うの。のどうしました？家が燃えてる。そんな、お母さん二度も同じ手に引っかかりませんよ。子供じみたことして。ほんとよ、壁に火が移っちゃった。どうしよう、助けて。落ち着いてください、お母さん。落ち着いていられるわけないでしょう。そんな時は上路で水をかければいいんですよ。こんな時に冗談言わないで。そんなもんで火が消えるわけないでしょう。優子さん、お願い、助けて。そう言われても、今私はアメリカですから。え？2日前に立ったんですよ。そんな。老人会のお友達は？ああ、みんないつの間にかいなくなってる。ああ、どうしよう、燃えちゃう。幻覚まで見え始めましたか？大丈夫ですよ、お母さん。大丈夫じゃない。私ボケてないのよ。お願いだから、助けて、優子さん。後日談。その後、友人から聞いた話によると、勢いを増す火柱を見て、近所の住人が消防車を要請。すぐに消火できたため、壁の一部を焦がす程度で済んだとか。とはいえ、鳴り響いたサイレンに庭の周りは一時騒然。大勢のやじ馬が集まり、野球拳で下着姿同様だったお母さんでしたが、さすがに恥ずかしくなったのか、自分が伐採した木に隠れていたそうです。幸い怪我一つなかったそうですが、大迷惑な老婆の行動はあっという間に噂となり、お母さんの名は町中に知れ渡ることになりました。その後検査でお母さんが認知症ではないことも判明。大激怒したお父さんには離婚を突きつけられたそうです。もちろん認知のない義母には重過失失火罪も成立。禁錮1年の刑が処され、出所後私は壁の修復にかかった費用をしっかりと請求しました。義母は前にも増してボロボロのアパートで一人暮らしをしているようです。私たち夫婦はアメリカの病院で忙しく勤務。日本には今度いつ帰れるか分かりませんが、義母が今回の件でしっかり反省し、静かに生活してくれているといいなと思います。何かご用ですか？愛しの俺にクリスマス放置されてるブスミクさん。ひどいよ、かける。さっきから何回も連絡してるじゃない。そもそも、もうすぐ嫁になる相手を普通クリスマス放置する？今日は仕事だって言っただろうが。仕事なんて嘘でしょ。は？おかしいと思ったのよ、クリスマスなのに仕事って。人が仕事中っつってんのに、ほんと迷惑なアラサー女だな。アラサーなのはお互い様でしょ。マイが写メ送ってくれたのよ。マイって誰？大学時代の親友。お金持ちで親戚にも社長とかセレブがいる子よ。興味ないから全然知らない。嫁のこういう関係くらい気にしてよ。慣れを越して失礼でしょ。お前が嫁とかクソ。おふざけはもういいから。それで今その子が冬の恋人館にいるのよ。え？クリスマスに一緒に泊まると幸せになれるってカップルに大人気の温泉なの。ああ、お前もそこに行きたいって？けどお前みたいなブスと言ってもな。ま、旅費全部そっち負担なら考えてやらないことも。行きたくないわよ。だいたいカケルは今日もそこにいるんでしょ。また行きたいなんて、そんなにその温泉が気持ちいい？あ、妄想癖もいい加減に。前には以前カケルの写真を見せたことがあったのよ。それでカケルに似た人がいるけどって、さっき写真を撮って送ってくれたの。この写真浮気よね？それともこれも私の妄想？そうだよ、仕事は嘘。
お前にはとっくに冷めてたから、俺は新しい恋をスタートしたわけだ。新しい恋？何言ってるの？つまり、もうお前以外の相手がいるってこと。そんな、出勤が増えてその分手当もつくはずなのにずっと金欠で変だと思ってた。今回の結婚式に必要な費用だって全部私の貯金から出したのに。ああ、マジで助かったよ。おかげで俺から全額支払ったことになってるし、花嫁が変わってももうお前にキャンセルできないから。え？安心して、あとは俺と本命相手に任せてくれ。まさか最初からそのつもりで？そういうこと。は？冗談でしょ？こんな最悪なことする権利があんたにあるの？そもそもお前が勝手に俺に貢いだだけだろ。ふざけないで。顔もブスなのに金がなかったら誰が付き合うんだよ。過去は過去、今は今、人の心は変わるんだ。わかるよな？何がわかるのよ。そんな都合のいい言い分が通ると思ってるの？別れるならこれまで支えてきた分、結婚式代もまとめて全部返して。ありがとうありがとう。お前からのご祝儀として大事に受け取っておくよ。結婚式には読まないけどな。あんたふざけるのもいい加減に。おお、来た。マジ浴衣やべえ。うへえ、肌ツルツルじゃん。浮気相手がそこにいるの？悪い、これからいいとこだからさ、絶対邪魔すんなよ。私はミク、いよいよ今年30代に突入しました。小学校からずっと一緒のカケルとは高校生から付き合い、先日思い切って私から結婚を切り出し、カケルも OK してくれました。ただデートでも何でも支払いは全て私、いつでも金銭面で私に頼ってくるのです。結婚式のお金も私が用意し、彼の口座に振り込んで、表向きは彼が支払った形にしてあげました。なんとか式場の予約も済み、早くも嫁気分のはずが、クリスマス放置どころか浮気事実の発覚。 LINE の翌日、式場にも連絡してみましたが、結婚相手変更が済んでしまっていて、私は完全に部外者になっていました。こんなことが起こっていいのでしょうか。怒りや悔しさが残る中、タケルによる苦痛がさらに私に襲いかかってくるのです。よう、お疲れ。タケル、よく平然と連絡してこれたわね。今本命彼女と俺の実家に来ててさ、両親だけじゃなくて親戚にも挨拶回りしてる。あんたバカなの？よく抜け抜けと浮気相手を紹介できるわね。そりゃそうさ、説明したらみんな納得してくれたよ。は？浮気を認めてくれたの？実は今の子が本命で、お前がストーカーだったんだって。両親にも親戚も言いふらしたからな。まあしょうがないよな。お前が俺を引き止めた一心で、これまで金の力で誘惑して結婚式まで一存で決めちゃったんだからな。何言ってるの？でもさ、さすがに結婚まで従うわけにはいかないだろ。だから本命の彼女と力を合わせて、最後の最後で反旗を翻したってわけだ。意味がわからない。嘘は言ってないだろ。言ってるでしょ。なんで浮気した男が被害者面してるのよ。そういう話で周囲には納得してもらってるから。訂正して、なんでずっと裏切られてお金まで貢がされた私がストーカーなんて言われなきゃいけないの？仕方ないよな。こういうストーリーにしとかないと本命ちゃんの肩身が狭くなるだろ。知らないわよ、浮気相手の肩身なんて。近所付き合いとかもあるし、今後一緒にやっていくのも浮気じゃやりにくいだろ。ギャンギャン吠えてないで、黙ってストーカーの肩書き背負ってろ。最後の最後まで俺の役に立てるんだから幸せだろ、ストーカーちゃん。かける、いい加減にしなさいよ。おお、ここまで性根が腐ってたなんて本当に呆れたわ。なんだと？お金目当てに結婚資金を出させて、しまいには謝りもしないでストーカー呼ばわり、本当にみそかだったわ。早くあなたを見限るべきだった。黙れこのブスが。本命でも恋愛ごっこでも何でもやってなさい。私にはもう一切関係ないから。私が支払った結婚式代があんたたちへのご祝儀になるとか言ってたわよね。どうぞどうぞ、自分たちの結婚式代すら元カノにたかるしかできないなんて本当にダサくてかわいそうだわ。お前誰に向かって？あなたにたかられない分、これからはどんどん貯金できるから全然心配しなくていいわよ。ご両親から事実確認が来たら
事実だけは伝えておくわね。あとはご勝手に。おい、やってくれたな。通りで余裕ぶっこいてたわけだ。今度は何なのよ。とぼけるな。今朝会社に行ったら激怒した社長に呼び出されたんだ。社長に？うちの会社は社内恋愛にすごく厳しいから周囲に口止めしてたんだよ。でも社長になぜか知られてて。禁止されてるのに一緒の会社の人と浮気したの？とぼけるなよ。タイミングからして社長に連絡したのは明らかにお前だろ。また言いがかりね。せっかくバレないようにここまで来たってのに。自業自得だと思うけど社長に告げ口したのは私じゃないわよ。え？そもそもカケルの浮気相手を見たのは舞が送ってくれた写真だけ。名前も知らなければ同じ会社の人だってことすら全然知らなかったわよ。あ、でもあの後社長じゃなくて舞になら、カケルの悪行を全て話したわよ。覚えてる？舞の親戚には社長とかセレブがいるって話。そんなの覚えてるわけ。あ、ええ、式場キャンセルもできないし、モヤモヤが収まらなかったから舞に話してみたのよ。舞が親戚の社長同士で交流があるかもって調べてくれたら、カケルの会社の社長につながったの。な、バカな。浮気相手もあなたと同じ会社なら調べたらすぐにわかるのも当然よ。悪いことはいつかバレるんだから、しょうがないわよね。そんな。そうそう、おかげさまで私も舞の紹介で新しい彼氏ができそうなのよ。そんなことどうでもいい。お前が余計なことを友達に言うからこんなことに。クビになったら覚えてろよ。おい、かける、久しぶりね。ああ、あれから浮気相手とはどう？逃げられた。え？あの後別々に左遷されたんだよ。休みには会うけど、お互い疲れが溜まってイライラしやすくてさ、ずっと空気が最悪だったんだ。かけるは仕事でイライラしやすいわよね。いつも私が一歩引いてたから衝突は避けられたけど。お前が引いてくれてたことに初めて気づいたよ。しかも左遷のことは俺の身内にも周囲にも伝わって、結局お前との結婚は俺の浮気でダメになったってことが一気に広まった。まあそうなるわよね。両親や親戚に合わせる顔もなくなってさ、それから連絡もデートも自然消滅して、彼女も会社を辞めた。当然結婚式もキャンセルにするしかなかった。一人で結婚式なんて無理だもんね。俺とは反対にお前はすでに婚約して結婚の話まで出てるそうだな。しかもこの会社の社長息子と。一体どこからその情報を？会社で社長からみんなに報告があったんだよ。お前と息子が近いうちに結婚するってな。ああ、もう知られてるなら別にいいけど。そうね、私の方の恋愛は順調よ。かけるに振られたあの時とは真逆と言ってもいいわね。そうか。結婚式の支払いは全て彼だし、あの時予定していた私たちの式場よりかなり大きくて豪華よ。なあ、頼みがある。頼み？左遷から元に戻してもらえるように頼んでくれないか。お前の言うことならきっと聞いてくれるだろう。はい、頼む。ほんとマジで給料安すぎて生活がピンチでさ。あんたね、あれだけのことしておいて、そもそもこれまでずっと私に貢がせてきたんだから貯金くらいあるでしょ。あるわけないだろ、全部あの女につぎ込んで。はあ、なあ頼むよ。別れたとはいえ小学校時代からの付き合いだろ。その縁をあんなにひどい形でぶち切ったのはどこの誰？もう終わったことだろ。な、かけるの本命はあっちなんでしょ？だったら生活援助もあちらにお願いしてみたら？高いご祝儀まであげたでしょ？あのお金はね、あんたといつか将来結婚して何かあった時のために備えようと思って、こっそりコツコツと長年貯めてきたお金だったの。悪かったって。そうだ、もし頼んでくれるならあの時の残りを返してもいいからさ。残りって、そこは全額返すべきじゃ。いや、キャンセル料も必要だったし、それ以外にもちょこちょこと。泣きついてくるくらいなんだから、どうせあまりもないんでしょ。うん、やっぱり別れて正解だったわ。自分で蒔いた種は自分で刈り取るしかないわよ。ちょ、頼むって。無理です。それと婚約破棄の慰謝料もしっかりよろしくね。なんだって、本当反省してるって。なあ、
実はまだ俺に未練があるんじゃないのか。どうして社長の息子と付き合ってる私があんたに未練なんてあるわけ。金より愛だろな。金より愛なら私と付き合っていた時ももっと愛を大事にしなきゃいけなかったんじゃない。私はずっと待ってたんだよ。カケルがこうなったのは甘やかしてきた私にも責任があるね。よし、気が変わった。え？やっぱりカケルは責任を取ることを学んだ方がいいよ。建て替えた式場代も全額返済と、あとはまだ何かあるのか。これまで私が支払ってきたデート代も割り勘が常識と考えれば半分は返してもらっていいわよね。そんな、待ってくれミク、考え直してくれ。そもそもお前に見捨てられたらマジで生活できないよ。その後ずっと沈黙していたカケルから私の結婚式当日に最後の連絡が来ました。本当に俺を捨てていいのかとしつこかったのでもう一切無視。旦那の関係で会社の人たちも出席してくれましたが、カケルの姿はもうそこにはなく、前の情報によると会社を辞めて転職活動をしているらしいです。もう一度最初からやり直すために。カケルの言うことがどこまで本気なのかは長年付き合ってきた私にももう分かりません。でも今回のことがなければ今もあの状態のままだったと思うし、少なくとも私自身は別れて正解だったと思っています。カケルに浪費していた貧乏生活が終わったので愛はもちろんお金のゆとりもできました。私にとって本当の幸せが始まったのです。